けちゃおう。つけちゃおう。つけちゃおう。声入ります。はーい。もしかしたらそのはーいから入ってるかもしれない説。始まるよ。始まったよ。わっ。あ、シャルがいなかった。今画面にちょっと私しか。皆さんこんばんは、ゆかきさんアニマルのオーラルカコです。あれ本日はですね、島村さんさんとあの2人であのあコラボというふうに聞いていたんですけれども、ちょっとシャルさんのチャンネルで私一人でお送りするという形になってしまいました。ただね、あの私この設定画面を操作する権利を持っておりますので、これから1時間半この設定という画面を見ながらお話ししていきたいなと思います。皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで挨拶しよっか。はい、ではシャルから行くからその後に続いていってね。はい、自分の挨拶を言うんだよ。はい、じゃあでは行きます。はい、コンポムポム会のポム会のポム会の悪魔島村シャルロットです。よろしくお願いします。はい、コンポム、なんでそんな元気ないの、もう夜だからいやポムポム、ポム界の、ポムポムプリンオーラルカゴです。よろしくお願いします。かわいいプリンちゃんじゃん。ポムポム、あ、ちょっとうちのリーダーに怒られるんで、ちょっとポムポムプリンについては撤回させてお詫びして訂正します。すいません。あ、ちょっと声がちっちゃいということで、ちょっと上げさせていただきます。あ、大丈夫ですか。割れるようだったらこっちで上げれます。 OK です。はい、ちょっと待ってください。あれ、私の声なんて小さいぐらいでちょうどいいです。今日はね、シャルさんのサポートできたんで、いや本当に、うん、あれ同時視聴音声ぐらいで聞いてください。あと、あってってオーディオコメンタリーだから、あーなんかもう全然上げても上がっとる気がせんのんじゃけどちょっとメルちゃん配信中だし平気平気って書いてある30上げとくわ。よし、おはようございます。ということで本日はルーちゃんに、うん、頭の回転が7シンク1早いルーちゃんにご協力していただきまして、おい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 、はい、大きく出たな、はい、今回めちゃめちゃむずいと言われている謎解きゲームをしていきたいと思います。はい、なんていうタイトルのゲームですか。ザ・ウィネティス、ウィネ、ウィネネス、ウィネネス、ね、ウィネネスをやっていきたいと思います。はい、これどういう意味なんですか、タイトル的には。これは、はい、ウィーネ、みんなの、うん、これはみんなからのメッセージ。まあそうですね、うん、概ね合ってます。概ね合ってます。天才だわ、読めるわやっぱ、はい、これはみんなからのメッセージです。そうです。で、はい、このゲームはですね、リスナーさんからですね、いや、うん、絶対解けない、シャルちゃんは絶対見る無理だと言われたので、オーラさんにご協力をいただいて、やっていきたいと思います。まあ、そうですね、まあ、あくまでも、まあ、なんだ保険みたいな形でね参加させていただきたいなと思います。で、協力っちゃ協力なんで、もう2人で全力です。はい、2人で全力で頑張っていきたいと思います。はい、ね、ルカ子天然に弱いよねって言うけど、何弱いって。まあ別にでもこの場に天然はいないわけだから、私のねウィークポイントは別に今披露されなくてもいいんじゃないかなと思ウィークポイントって何そうだよ。じゃあやっていきたいと思います。はい、音量などルーちゃんあれば言ってくださいね。リスナーさんは配信の音量、はい、ではお願いします。いきます。うん、お、そう、操作はシャルだけなんですけども、はい、進んでいきます。私はね、ちょっと口頭での参加となりますので。そうです、ちょっと画面共有でしか言えないんですけど、はい、なんか右向いてほしいとか全然言ってね。はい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 、ではマウスの右、結構なんかサイバネティックな感じの雰囲気ですね。確かに、これは右から、ね、え、じゃあ左、びっくりしたー。こういう感じです。あれかな、なんか BGM はシャルさんが用意したやつ、うんです。皆さん、ちゃんちゃちゃんちゃんちゃちゃんちゃんってやつです。
多分この辺はね多分いけるのかな、うん、シャルがさすが。えでもねこれないあこっちからか多分、うん、このこう謎解くって多分チュートリアルですねここ、うんうん、なんか調べたらチュートリアルがあるっていうのは聞いてたので。えでもめっちゃサクサクじゃないですか。いやでも待ってさっきのはルーちゃんでも解けるでしょ。いやいやいやなかなかできないですよ。いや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 普通の人間だったらあのサクサク理解はできないですね。いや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 何を言いますか、うん、絶対。あ綺麗ななんだっけこの花。藤じゃないですか。藤だな。藤なんだ。うん。これってあれブドウと関係ある？まあ植物という点では。ああなるほどね。それ以外あんま関係ないんだ。うん、まあ紫という点でも。ああうまっ。共通点探すの。あ早速なんかうねうねしてますよ。確かに。うん。これは分かった。お天才。これはこうだ、うん、はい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 一直線ってことでしょ多分。素晴らしい。あれでも違うこういけないんだ。あえこういけばいいってことか。あこういうことか。そうですね。あおナイスめっちゃサクサクじゃないですか。なんだそれ。でもこっちは行ってないみたい。でもこれ500あるらしいからねルーちゃん。そんなにあるんだ。うんえでももう1個クリアしてるからサクサクですよ。ナイスナイス天才。ほんと？うん一筆書きですね。一筆書き系のパズル。あこのなんか、はいはい、あんまりこの自然豊かなガーデンに見つかわしくないですねこの行動が。あー確かに。おっと次。うんそっからスタートなんだ。でそこがゴール。はん分かった。早い。イエーイ。めっちゃサクサクじゃんね。えでもめでもでもでも絶対この後だと思うもん。だって無理って言われたんだよシャル。いやいやそれはちょっと見くびりすぎですよリスナーさん。シャルさんのことね。絶対そうだよ。シャルのことをバカにしてるやつらがいるんだ。あでもほらサクサクですよ。いやたまたまだね、うん、いやいやいや天才じゃん。本当に思ってる？期待。いやめちゃめちゃ思ってますよ。私思ってないこと言ったことないですもん。本当に？うん。あそうそうなるほどね。今この電気が通ったところが開くんだ、はいはい、だからあと2個このコード辿って開けないとダメですね、うんうん、ダメ。どっちがいい？右と左。右右ん同じ一筆書きなのかな。まあ、ずっと同じルールとは限らないと思うけど反対側ですかね。反対側かな。うんそっちかな。あこれか。あるある。ほんとだ。えこれ全部一筆書きのゲーム？どうですかね。ここからです。え2箇所だって。これ多分下と上両方行くルートありますね。え？そういうこと？うん。だからまあ先どっちつなげてもいいのかな多分。え？え？だってさ、この時点でこことここと切れてるよ。どうなんだろう。でも。うん。真ん中から行けるルートあるのかな。でもなんか右か右のコードってさっきとあれじゃないですか。おう、うん、さっきと同じコードだから、ま、最初つながる方からつなげてみます。えルーちゃん頼む言ってえシャルだってこことここ切れてんのにここに行こうと思わないんだけど行く。まず上行って、うん、上行って3番目を右に曲がってで、123番目右。あ、そっちじゃないな、そっちじゃないな。あ、これ人に説明するのもう一個先ですね。もう一つ先まで行って右曲がって、で、上上がって、右曲がって、下行って、右行って、上行って、右行って、まっすぐ一番上まで行って。おお、え、これで行った。行けました。行けてる。なんか光んないですね。
わかんない。でも通れてるの通れてるよね。なんかダメなのかな。え？あ、先に下からって言ってる。先に下からなんだ。え？ってことは、うん。でもさ、解けたらはいって言ってね。挙手制だからこれ二人で。わかりました。そしたら、うん、さっき、じゃあ行きますね。一番あの上まで行ってもらう、あ、一番その上まで行ってもらうと右曲がって、で上上がって、右行って、下行って、さっきのルートですね。おう。さっき上まで行ったルート行ってもらって、でそこから下行って、はあ、下左。おお、右。ああ、わかった。はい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 、はい、通じた。ルーちゃんが言いたいこと。ナイス。けどいけない。なんでだろう。あ、そして。あ、待って。ちょっと。ちょっと。それがびっくりしてる。ちょっと待ってね。ちょっと待って。いや、調子が悪いのかな。ねえ、もういつも調子が悪いからシャル。いつ調子がいい時あるんだって話だけど。私もね、普段から調子悪いんだけど、それで言うとね、ちょっと今日の配信で気になってたことが1個あるんだよね。何？今回のハッシュタグルーシャルなんだけど、うん、前の2人コラボの時大島コラボだったで、大島コラボの中で配信中にあの大浦の裏と下浦の島で浦島コラボなんだけど次から浦島コラボにしようって言ってたので、今日なんか告知見たらルーシャルって新しい概念が誕生しててめっちゃいいなって思った。いや浦島にしよう。浦島コラボに戻そう。ちょっと次から戻すわ、ね、ちょっと書いとくわ。やっぱね、毎回そのフレッシュな気持ちでね、うん、新しい気持ちでコラボできるってのが一番いいから。いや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 、うん、いや浦島シャルが気に入ったんだもん。忘れてた普通に。これもしかしてあれなのかな、あの右からさ、どっちかから入った電気を反対側に流すみたいな流れなのかもしれないですね。でもだからあの例えば、あ、どうなんだろう、でもこうしたら、うん、ここからって出るんよ、うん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 、ほらここからしてくださいって。だからどっちかを通さないといけない。どうなんだろうな。でもさっきちゃんとゴールしたのに、うん、繋がんなかったですもんね。シャルちゃん確定操作してる。え、でも今までの確定だと一番右まで行ったらなんかカチャンってなったけど、うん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 、違うのかな。違う？ん？え？シャルが間違えた？ルーちゃんの言ってくれた確定動作ってのがあるのかな。ちょっとよくわかんないんだけど。ちょっとわかんないんだけど。確定動作があるのか私はちょっとわかりかねるんですが。左クリックで確定。ちょっと待って、さっきのルーちゃんのを行くね。じゃあ先に。うんうんうん、あ、そうでした。ルーちゃん合ってました。はーい、やったー。よかったね。すいません。あれ？よかったね。だからさっきのルーちゃんのを、うん、ちょっと真似してルーちゃんが言ってくれたのを通って。で、あ、オッケーでした。ルーちゃんでした。ルーちゃんが、あれ？でもこれ片方しか行かないやん。そうだ。だから一回こっちをやり終わったら、うん、もう一回上に通し直さないといけなくなるかもね。あ、そういうことね。え、下からでもいい？下からで大丈夫ですよ。オッケー、じゃあ下行こう。うんうん。でこれがさっき伸びてた方がつながったんで。うん。ん？これだよね。うん。であともう一個その黒いやつが外れてないからこの先行きましょうか。本当だ、うん、うわ、めっちゃスイスイじゃない。いや、めちゃめちゃサクサクですよ。確かに、きた。あれ、これは2つ、2つどっちでもいいってこと。両方からつなげないといけないという可能性もあるな。あ、うん、1回1個つなげてみてもいいかも。あ、シャルさん気づいた？必勝法を見つけてるじゃないですか。これゴールからやった方が絶対いいんですよね。やって思ったんだけど切れ、いや切れてない。出ない。こっちに行って上行けばいいから、うん、
ちょっと右しかでも気づいてないまだ。左気づいた？左は。これもまたあれ？でも左やんなくていいのかな。あ、多分。うん、両方じゃなくて右か左どっちかからゴールできるよってことなのかも。コードが1本しか繋がってないから。なるほどね、うん、あ、じゃあよかったんだ、うん、右から行って感じかも。あ、そういうこと。で、さっきのこの3つ伏せてあったやつが開くんで、うん、タッチこれも多分開ける系かな。うわっ、うん、なんでうわ本当だ、普通にやっていいのか、ここでもいいんじゃないかな。うん、え、一番簡単じゃんここ。え、てかあっちはやらなくていいのかな。一回切り替えといた方がいいかもしれないですね。ね、こっち終わったか。やっぱ発想が頭いいね。うん、いや、サクサクじゃないですかシャルさん。いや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 、二人だからだよ二人からだからなんだよ。ルーちゃんが、しかもここはルーちゃんがめっちゃ教えてくれたからね。あれどこだったっけ、あ、こっちか。え、でも反対からやればねできるってことをもう気づいてしまったから確かに。え、でもわかんないじゃん、だってシャル絶対無理って言われたんだよこのゲーム。いやー、ちょっとこのそのアーカイブ見て、うん、絶対無理って言ってた人をちょっとリストアップしておきましょうか。いや結構いたよ本当。うん、マジでマジで。あれ、どっちがいい。スペルトキットまとめときますから。あれ、どっちでもいいですよ、好きな方。こっちって道、うん、道じゃないかな。どっちがいい、右といいだ。コメント消さなきゃえ、ほら、ぶっちゃけ2人では無理だと思うって。これは何、これ、石を入れるの、どういう操作できます。これグレーのところに引ける感じですかね、うん、ああ、うん、みたい。あれ、でも黒も通れるよこれ。道の上に置いてあるってことは、うん、大体なんか定石としてはなんかそれを全部通らないといけないか、そこを通っちゃいけないかだと思いますね。あー、でもゴール、あ、ゴールここか。あ、え、そういうこと。え、でもここってさ、ここ無理じゃない、両方通るの。うーん、どうかな、どこをスタートにするかですよね。丸のところから始められるんですよ多分ね。うん、でもちょっと難易度がいきなり上がりすぎだな。別のルート行きます別のルート行くか、うん、え、これ思ったけどさ、ルーちゃんにさ、うん、ペイントかなんかの画面共有してもらってさ、うん、書いてもらった方がいいと思ったけど。いや大丈夫、本当チャンさんが基本できるから。え、でも他もルール変わってるよ、もうこれとか。あ、そうだよね、さっきの、あの、なんかあのマス目の中に黒と白のなんか石が置いてあったじゃないですか。うん、なんかそれ多分これが今それの要素のチュートリアルが始まるんだと思う、ね、そういうこと。そう、多分そうだと思う。これはこう、うんうん、これ普通に、え？あ、これは、うん、多分黒と白が別の要素だから、はいはいはい、間を区切ってねってことじゃないですか。あ、そういうことか。うん、だって1個目真ん中で分けてますもんね。確かに。じゃあこれでいいのか。うん、うわ、これは？それはなんか真ん中下の通りを通れば、これ、あ、そういうことか。うんうんうん、いい、あー、はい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 。え、これ2つ通れる。そうだよな、やっぱ絶対チュートリアルあるんだよな確かに確かにそうだ。うん、いい感じ。木漏れ日が邪魔で見えにくいわ。木漏れ日確かに邪魔だ。木漏れ日が邪魔で見えにくいわ。これ待って、意外とじゃあこのゲーム簡単？まあでも本当に難しいんですよって言われてたからな。そうだよね、うん、お、天才、素晴らしい、やば、天才。う
いい感じ。ほう。うん。でもう上まで行っちゃって大丈夫ですね。でそこだけくり抜けば。あ。うんうん。え、天才。やば、天才。ジーニアス島村。イエホー。え、これただ単に気分良くしてもらってるんじゃないシャル。そんなことないよ。え、でもこれさ。それは多分逆から行った方がいいかもな。あー、こういうこと？うんうん、ギャその右から入った方が良さそうじゃない？こっちか。ん？こっち？うんうんうん。そんな感じで上行ってでそこくり抜いて。どういうこと？どうすか。どういうこと？うん。お、天才。早いね。ルカコ天才。わかる？待って、これ全然シャルまだ分かってない抜き方。あーあー、これはうん、え、こう、あー、これは白じゃなくて黒いった方がいいかもしれないですね。黒、うん、ん、というと、なんか今まで白くり抜いてたじゃないですか。今回黒くり抜いた方がいいかもしれないですね。あー、ん、こういうこと？え、あそこだと重なっちゃうんで、そこはもう空き駒も拾っちゃっていいと思うんですよね。こういうこと？そうすると1個逃しちゃってるんで、う、ね、うん、なんでもうこう、こう普通にその、そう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 、でこうか。そう、うわ、天才、天才、素晴らしい、やるね、うちら天才なのでは。さすが浦島やな。ルーシャルじゃないのか。浦島に変える。戻す、戻します。僕めちゃめちゃサクサクですよ。いい感じ。それな、え、これ全部一筆？この可能性高い。これよ。これはだから避けるのか拾うのかどっちかっすね。拾ってみる。拾ってみる。拾うってよ。拾うってよ。島村。これ拾うってよ。ほーら、拾うってよこれ。来ちゃうぞ。来ちゃ来ちゃ、あれ？あ、それだとオーラ違うってよ。違うってよ。分かったよオーラ。天才、天才、早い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 、素晴らしい。イエーイ。おいし拾いの天才じゃん。ルーちゃんいたらシャルどうにでもなりそう。どうにでも。え、どっち？え、ちょっとこれはちょっとシャル考えるわ。ふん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 。そうっすね。だってこういったらこっち行けないもん。ここっても何回でも通れるの？あ、でもここ一回通れないですね。そこはそうだよね。一回しか通れなくて、こことここがシャルもすでに通れないんだけど、両方いっぺんに。あ！お！あれ、ちょっと私の画面フリーズしちゃったみたいな。違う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 、私の画面がちょっと配信画面が分かった、るーちゃん。こう、あれ、なんかさっき頭で行ったのにいかんくなった。え、さっき行ったのに、うん、あ、わかった？うん。ここ？ここ？そこからスタートして、うん、浮いて、左行って、浮いて、右行って、あ、下行って、で、左行って、上行って、左行って、上。正解！天才か？
うわ、拾うの苦手かも。いや、わかる。三択も用意すな。ここがわかんないんだけど。ちょっと今考えたらすぐ。三択も用意しないでくれ。だってこういったら。俺の大好きな逆からのやつが使えないんだよな。今一つ。ルーちゃんも逆好きなんだ。逆から行かないと考えられないタイプなんですよね。ちょっと待ってよ。こうしてこうしてこう。いいじゃん。物事は未来から考えるタイプ？そうですね。未来から未来からいや現在からですね。現在から考えるタイプですね。現在からな。あとやっぱ過去もちゃんと考えていかないと。温故知新っていう言葉がありますから。あ、なんか聞いたことある気がする。うん、どういう意味かわかんないけど、レアさんが心に思ったのが温故知新の意味です。あったかいね。うん、あったかいね。あったかい。え、もうわかんないよ。ちょっと待って、こう言ってもこう。こう行けたけど、ここに帰ってこれないんだけど。シャル、もう帰ってこなくてもよくない？いや、帰らなきゃすげー行けないのよ、ルカゴ。あ、分かったら挙手ね。オッケー。ルーちゃん、やっぱさ、ペイントがなんか画面共有してよ。いや、ペイントか。ペイントってどうやってやるんだろう。ちょっと待って。え、普通にパソコンでペイントって調べた。あの、配信には次回から出すからさ。今日は出さずに行くからさ。コード片付けちゃったんだよな。ちょっと今出してくるんで、シャルさん考えててください。え、ま、いいんだよ、マウスで。え、だってたーん、キーボードがないからペイントって打てないんだよね、今。あ、そうなの。え、ちょっとあれは手書きパッドは、あの入力、手書き入力パッド、いや今持ってくるんでちょっと待ってください。え、キーボードないないの久々に見たぞ。わかった。何、どっちがわかったの、ま、あ、そっちがわかったんだ。うん、右上からですね。右上からで、下まで行きます。下まで行きます。一番左まで行きます。行きます。上行きます。右です。で、上行きます。こっち、あ、うんうんうん、もう一個、もう一個で、一枚まで行って。なるほどね。でゴールです。天才。うわ、これ苦手だわ。よし、キーボード探してきてくれ。絶対こっちの方がルーちゃんの力が発揮できる。言っとけばよかったな。なんかこういうシステムだと思わなかった。私がペイントを用意したところでどうするんですか。シャルがそれをなぞる、画面で。はあ、なるほどね。あれ、さっき戻った方がいいのかな。え、これどこに行ってもいいの、普通に。これカンニングって言わない。いや、今日は2人でクリアするだから、シャルの力で1人でじゃないからね。みんななんか勘違いしないで。あ、今のなんか開きそうじゃなかったですか、これ。行く、できなそう。え、これ普通にあれ、シンメトリーのやつだ。せいちゃん操作しかしてないじゃん。いや考えてるよ。今だって考えたよ。考えてるよね。そうだよ、うん、これは何、9割キューブシャルさんが解いてるの。いや、40、80、40だな。なんだろうそれ、ね、この網目。いや、それはないと思う、さすがに。え、だって全部網目あるよ。いや、さすがにそれはやらせないと思う。さすがのパズルゲームでもない。え、ただの飾りじゃん。そんなことはないと思うんだけど。え、でもさっき画面クリックしたら近づけたよ、ビヨン。え、これ何するんだろう、わかんない。
入る？ドラム式洗濯機みたいな。ね、それも。これってどういうストーリーなんですか？ストーリーとかないの？わかりません。ストーリーなんでしょうか？これはさっきと一緒だな。うわ、これおもろい。おもろいね。おもろいわ。それ上行ってまっすぐ行ったら大丈夫ですね。オッケー。うん。絶対おもろいな。下から行くしかないのか。で、真ん中のルート入って、外に逃げて、うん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 、いい感じ。で、上行って、まだ。で、また真ん中寄って、上行って、真ん中寄って、ゴール。おい！うん、いいね。あれ？はあ。あ、あれ？そういうこと？これ真ん中って一緒に、あ、行けないのか。行けなかった。うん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 。それか外に逃げるしかないですね。でまた真ん中寄って。あ、これおもろいわ。ね、面白いわ。ずっとこれがいい。もう石拾いたくないや。え、これさ、思ったより、え、待って待って、こっちもあるよ。あ、真ん中から、真ん中からクリアするか外からクリアするか選べるということ。あ、え、これじゃあ簡単じゃない？やっぱこのゲーム、シャラさんがそういうんだったら簡単ですよ。ね、そう思わない、うん、ルーちゃん。うん。思う。まあ、シャラさんが間違ったこと言うわけないんでね。そうそう。あ、それでも真ん中行ったらもう抜けられません。本当だ。天才。天才。うい。あ、通った。え？何何？なんか出る？何も出ない。何も出ない。なんだろう、後から使うのかな。そういうこと？え、なんかこれ交互にできるシステムにしたら絶対面白いのに。誰と？だからルーちゃんとシャルの部屋が別であって、お互いクリアしてったらどんどん進めるみたいな。あー、いいっすね。ね、絶対それ面白そう。爆弾解除みたいな感じでね、協力ゲーみたいな感じで。わかる、いいよね。なんかしたいね、これ。これをクリアできたら、この別のやつも。はあ、これもいいな。これはそこ行けないな。え、でもここおか、ん、違うもん。だって一回奥入ってないとダメかもしれないですね。左行って、お、でも左行けない。あ、こっち、あ、右か、右か、うん、右行って上行って、え、右行ってここ上行って、それすれ違えないのか。うん、あ、そうなんだ。うん、そこすれ違えないのか。ここも違うしね。ここも違うし、ね、これどうすんだ。今行ける？今？こっち？こっち？それ行けるのか。え、でもこう衝突するよ。ルーちゃん、どうすんの、ルーちゃん。ルーちゃんわかんない。これはマジでわかんない。真ん中から待ってくださいね。右行って、あ、上か、上操作してるんですよね。うん、上操作。左
って下行って行けない。あ、待って、左行って、あ、左行って、右、左下、ちょっと待って、下、こう行ってこう行ってこうこう、なんかその今、うん、多分同じその上辺と下辺を目指してると思うんですけど、うん、下に行ってもいいと思うから、下と上下に行ってもいいと思うから、そういった、あ、そっ、分かった、おー、やった、マジルーちゃんが考えてくれたの。え、結局何だったの。おー、来た、やるちゃん、ワジアップ、上操作するよ。はい、これはでも下いガーって下行っていけない。あ、うん、そのままで、あの入り口から下行って、あ、こっち、うわーっつって行って、はいはいはい、できないか、あ、できないね。なんか年金みたいで可愛いな。何年金って、老後の。ああ、まあそう、そんな感じですね。あ、優しいってこと。優しさを感じますよね、この乳白色の。あ、え、上じゃない、下じゃないってこと。あ、すみませんね、下行って、下行って、これちょっと操作してないとむずいな、感覚的すぎる。2番目の角から入って、そのまま、あ、その1個前の通りに戻って下まで行ったと。あ、無理か、そう、難しいよね、どんどん言って。1個先まで行って、そこから下行けません。あ、行けた、でもぶつかるよ。あ、そっか、どっちがどっちって決まってないのか。あ、うん、あ、でも無理だ。あ、そっか、無理だ、足りんのか長さが。ああ、こういうことだったもんね。え、そうっすね、違う、ギャーン、ギャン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 。あとはまあそれぞれその上の丸から左に行ったり、右、下の丸から右に行ったりしてもいいかもしれないです。右、今下ってるけど、下、下のこう、違う、スタートに戻って、はいはいはい、そう、左、うん、これマジ両方やってみないと全然わかんないよね、ドルちゃん。これはちょっとやってみないとわかんないな。そうだよね。あ、どんどんなんか進んだりとかしてみて、なんかぶつかったらやめるでいいと思います、全然。ええ？いや、かわいいわ。年金？年金。なんか年金っていう生き物がいて、うん。全然その脳みそとかは大きくないんですけど。うん、迷路の最短経路を結ぶことができるんですよ。天才。やった、うん、なるほどね。え、で何になったの。もう一個出てない、なんか次この上、反対側、うん、いや反対側、え、その今光ってるやつの左隣にもう一個出てません。あ、本当だ、うん、ちょっと歪んでるわ、確かに。これはでも左に合わせたらできるね。確かに。はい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 。いいぞ。いいぞ。もうぐにゃぐにゃだよ。見にくくしてくれてるってこと。くれてるっていう姿勢が大事ですね。
我々の脳を活性化するためにわざわざ見にくくしてくれてるのだ。お、そうだよ。早っ。 Yeah! 天才、 Yeah! あれ、ここは完全なの違うんだ。あ、こっちつながりましたね。ね、いい感じ。すげえ。これ何を、確かにストーリー性がわかんないの。わかんないね。どんどんコードをつなげていくということしかわからないな。それなー。え、これ一筆なの本当に。え、ここってでも2回通れないんだよね、このカード。通れない。え、じゃあこういけないじゃん。あー、だからあれっすね、右行って右行って上行って左行ってで大回りして下拾って上ゴールって感じ。なるほどね。うん、よっ、ナイス、ナイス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 。筆書きがめちゃめちゃ賢くなってしまった。開いてないね。一筆書きって面白いよね。ここまたあれですね、なんかチュートリアルゾーンな感じがする。確かに。うん、でもさっきと、あー、そういうことか。あ、難しくなってんだ、ね、一応。なるほどね。いやー、よくできてるわ。めっちゃ感心してる。こういう風になんか一筆書きの要素をどんどん増やしていくのすごいね。ね、うお、素晴らしい。いや、でもこれいけないわ。あ、こうは、え、ちょっと天才なのでは。いやー、浦島最強か。頭良くない？はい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 。待って。え、どうしよう。どうするべき？それはでも一番上のやつ先取っちゃってもいいんじゃないですか？こっち？あ、うん。こっち？外側から回って。ああ。こう。で、その、あ、そうするとそこ拾えないのか。そう。上のやつが。うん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 。え？あ、え、上から拾ってた方がいいかも。こうか。そんなことない。うん。こういうこと？あ、でもそこ通れないのか。下が通れないか。あ、あ？うん？うわ、これ同じやつがプレイできたらいいのにな。そうだよね。うん。買う？チャル、今からルーちゃんに送ってあげよう。いい、大丈夫大丈夫。これってなんかどっちがどっちのそのなんかなんだろう、カーキとネイビー2種類あるけど、うん、同じ色拾わないといけないとかあんのかな。ああ、わ、ね、からん。ないか、さすがに。え、どうなんだろう。今買う、ルーちゃん。送ってあげるよ。ここまで追いつかないといけないから、最初なんかゲートを通るところやんないといけなくてめんどくさいから大丈夫。でも今後この後めんどくさがるより、今まだ開始さ40分だよ。いや、だったら第2回までに買って同じとこまで進めとく方がいい。あー、オッケーオッケーオッケー、うん、そうしようか。大丈夫、今日はまだチュートリアルだから。そうだね、大丈夫大丈夫。これでもどうする、いけないもん。うーん、それはそこかな。そして下の方を拾っていくとなると、うん、それ拾って下行って左、え、右行って、で、左、上行って、おお、うまっ。はあ、めっちゃ疲れとる。もう一旦大回り。いいっすね。
いいね。これは。いや、ま、めっちゃ頭使うわ今日。なんてよ。めちゃめちゃ頭使う。久々。わかる。いや、いいよ、いいいい、ね、だってツイートで言ってたじゃん、るーちゃん。甘いもの用意しとかなきゃって。用意したの？うん、何もしてない。ねえ。口だけ番長だった。何もしてない。何もしてない。正直こんな難しいと思わなかったから。ああ天才。いけた。やっぱ2人で、いやでも多分ね、2人でも全然いける気がする。余裕な気してるシャル。うん、来たよ。あ、また来た。え、これさ、どういうルートで行くか覚えてないけど、いいのこれ。光ってるコードに沿っていきましょう。そうしようか。なんだろ、新しいルートか、新しいやつか。ええ、ああ、これいいんだ。これなんだ、なんか水色が通れないとかですか。通ってみる。あ、そっか、通れない。通ろうと思っても通れないんだけど、ちょっと、まあ、そうですね。何なんだろう、わかんない。色が別々で可愛いなって感じかな。うん、こう、うんうん、え、でもこうよね、普通に考えた。でも違うんだ。あー、やっぱじゃダメなんだ。多分なんか色を合わせないといけないんだ。タッチするとこ変えれば変わった。へー、どっち操作するか固定なんだ。じゃあ、いや、色の要素が入ってきたわね。でもこれはストレートですね。ね、あ、なんか自分がそのカーソルを置いたところが水色になるみたいな感じ、うん、ぽい。うんうんうん、え、あ、そうか、失礼しました。黄色がちょっと取り忘れてるけど。あ、じゃあこう最初右、うん、え、この過ぎちゃいけないよね。でも、あ、いや、そのままでいいんじゃない。そういうことか。そしたらゴールできるか。はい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 。ネイビーのやつはどうする？こっちの方がいいのか。なんだっけ。ちょっと待って、戻れなくなったさ。めっちゃ暴れてる。大暴れじゃん。こっちの方がいいのか。でもなんかネイビーのやつはどっちでもいいやつなのかな。ね、通らなきゃいけないやつってことかな、前回と一緒だと。そうだね。小石拾うの嫌だな。こっちの方がいいの。あー、いいっすね。え、天才なのでは？やった！天才なのでは？未だかつてこんなサクサクだったことがあるだろうか。ない。いや、ない。うん。思わず半語出ちゃった。え、でも、いや、こっちなのかな。え、でも上の黒取れない。ハンゴとかシャル人生で使ったことないかも。あ、いいんですよ、現代においては。いいの？うん、それこそね、本校自身的なとこありますから。そこ黄色取れないっすね。こうか。え、でも、あ、いい感じでは。いん、いや、でも取れない。あ、でもそれって、うん、一回そのルートを戻して戻して右って右、あ、右って右って左、あ、上行って、そこでもうその右のやつ取っちゃうと帰ってこれなくなるのか。でもさ、こう、あ、そうだね、確かに。って考えると、あー、でも黄色は黄色で上でゴールしちゃえばいいじゃないですか。あ、そういうこと。え、でも、うん、あ、こういうこと。え、でもさ、あ、うん、
うん、いや、あ、待って、そうだよね、取れない、なんで、これなんかちょっとルートのところになんかどこに石が置いてあったかうっすら透かしといてくんないかな。確かにわかる、うん、こう行ってこう、こう行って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 、うん、なんか黄色と水色はそれぞれなんか上と下で上下で完結しちゃった方がいい気がするけど、じゃあこう、え、でもさ、うんうんうん、2個取れない。それでもなんか途中その使ってないルートをちゃんと全部使えば多分取れると思う。そういうこと？うんうんうん、うん、え、でも取れない、上が右は中か。って思ったけど。でもこういうことだよね、完結させるって。そう、それがいいのかな、多分、うん、お、一回上行って右行って下行ってだと、やばい、この謎解き眠くなりそう。え、あくびが出てきた。眠くなりそう、この謎解き。眠くなってきた？え、ならない？わかった！はい、やりましたね。やったね、るーちゃん。うちら、うん、天才。素晴らしい。るーちゃん、これ覚えとくんだよ。次の時に。あれ？取れない？ここ。こっちか。いや、これ、2人とも買った方がいいね。いい反則動画ですね。反則動画。え？あ、それ真ん中から行って、真ん中から行って、こういうことか。違うな。あ。ゴールが上にあって。うん。と右上と左下にあるで、多分なんか上半分と下半分で完結させた方がいいと思うんですけど、うん、そうなるとこのなんかちょっと一個下にある水色だるいですよね、これでしょ、まあ、わかる。まあでもそこ拾って上に伸ばしていけばゴールできそうな気はする。今度左、うん、あ、その黄色をそこ今拾っちゃった方がいいんじゃないかな。ここか。でもさ、こうしたらさ、今度水色拾えないよね。これ一個手前拾って、お？あー、黄色が拾えないのか。うん。それあの一個戻って、うん、奥まで行って、それ左奥まで行って、あ、うん、左の奥まで行って、ああ、ここから下降りて、上全部拾っていけば、天才、うわあ、すげえ、いらないわ、大丈夫、何がいらない、このいやこのレベルだったらシャルさんの画面見ながらで大丈夫。本当？うん。あとなんか要望聞いてちょっとなんかルートが透けてるもん。要望聞いてくれたよね、思った。もうすぐ要望聞いてくれる。マジでレスポンス早いな。え、でもどうする？こっからさ。うん。あ、これでいいの？それあと黄色拾ったらもう良くないですか？一回一番端まで逃げた方がいいかな。こうか。うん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 。天才。天才、素晴らしい。天才よ、るーちゃん。もうなんでこんな自然豊かなところで一筆書きパズルしてるんだろう、この人たち。悲しい。この人たちっていうか、この人。
悲しすぎでしょ。サクサクじゃん。サクサクだよ。サクサクじゃん。え？え？どういうこと？え？あれ黄色が出ないね。もう一個なんか一回ゴールさせたら黄色が生まれるとかないですか？薄くなってるよ。あ、本当だ。黄色のパワーが足りないんだ。どういうこと？え？え、これだから我々のなんか意見を通してくれたわけじゃなくて純粋な承認。せっかくルーちゃんがね、ちょっとありがとうって思った瞬間に。でも待って、これもしかしたらさ、うん、あのない黄色が見えないだけで存在はしてるんじゃない？あ、バグ？いや、バグではないと思う。そういうなんか要は今までちゃんと両方どういったっていうの分かってたと思うけどもう見えなくなっちゃったよみたいなことなんじゃない？そういうこと？かもしれない。むっちゃ見えないんだけど。ほい。おお、いけた。いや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 、めんど？めちゃめんどってめんど、もうなんか眠くなりそうしゃる。さあ、眠くなったら寝ていいんですよ。いやいやダメよ。なんで、え、あ、うん、こうやって同じように動くんだっけ？逆、反対に行く。やば、天才じゃん。天才だけど、だけど水色しかないんだよシャルは。大丈夫。あ、でもこれ、これはもうほんと黄色だと思って動かしていくだけだから。でもさ、あ、そっち行っちゃうとゴールできなくなっちゃうから。こっち、あー、こういうこと。行って山登って、あ、そんな感じで階段状になってきます。あ、ん、こういうこと。うわー、おー、ナイス、天才ルーちゃん。いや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 、最後は完全にルーちゃんに階段って言ってもらって、あ、ここじゃ、いけた、開いた。これを見せてくれるんだ。え、あ、こうか。うん。うわー、これ500個あんの。ナイス。あざ。よく500個も考えたな。だよね。トイレがお気に入りそう、これ作った人。トイレがお気に入り？うん。トイレでこういうの考えてる。ああ、なるほどね。一人の時間でね。そう。てか普通の一筆書きが異常に早くなってますよ、もう。むちゃむちゃ速くなってるけど。いや、でもボールできなくなっちゃうから上から通った方がいいかな。ああ、上から、うん、真ん中を一直線で抜いて、あ、うん、結構持って真ん中から、そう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 。ナイスルちゃん。ナイス。これ反対どうすんだろうな。お、確かに。え？うん？いや、今ので合ってる気がする。そう、こう言ってこう、こう？うん？一回ちょっと戻ってみてもらっていいですか？あ、戻れなくそこから一番左からスタートして、うん、行って下行って一番下まで行ってそこ通って真ん中その上行って上その一番上まで行っちゃってで右から出て天才ルーちゃん。これでも反対側ってなんかついてます？
ついてないですよね。だから同じようなことやんないといけないのかな。うん、さあ明かりついてないよ。なんかもしかして反対側のマップと一緒だったりしません？違う？反対側？反対側のあの対面のマップと、うん、形一緒じゃないですか？あ、確かに対面かも。対面かもね。あ、これも結局するんだ。え、あ、そういうこと、そういうこと、同じことしないといけないかもね。あれどうだっけまず一番上から行きますね。上から行って外を回っていく感じかな。一番上から行って、上行って左行って下行って、で一番左まで行ってって感じだった気がする。こういうこと？ん？ん？行けました？行けんかった。ん？そういう日もあるか。ちょっと待って、わかんなくなってきたよ。うん、いいですか？うん、どうぞ。上行って、左行って、あ、うん、上、一番上まで行って、二段階上、一段階左、二段階下、三段階左、三左で、二上で、2右、1上、1左、1上。なるほどね。うわ、うまっ。なるほどね。なんで、ちょっと待ってくださいね。対面のやつ覚えないといけないんで。あ、そうだそうだそうだ。対面のやつを見せてもらってもいいですか？これはもうシャルがあれだわ。オッケー。じゃあプレイするとこ戻ってもらって、反対側戻ってもらって。これはちょっとシャル仕切ってないか。左、2下、1左、3上、1右、1上、2左、3下、1左。なるほどね。はい、もう島村は思考がこれで停止したわ。最後はちょっとシャルさんにお願いしようかな。じゃあ、待って、どういうこと？対面？対面のルートで覚えるっていう。え、対面じゃなくない？あ、だから鏡の関係ですね。え、鏡でもさ、ゴール場所違くない？上下。あの、上下も変わってんだかも。じゃあ、え、横に回して縦に回してってことか。うん、そうかも。垂直。え、じゃあ下に行くのは上ってこと？そうっすね。いや、いけるいける。右だから、ん、うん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 。え、じゃあこれ右からスタートってこと？そうかな。いや、左からスタートってことか。え、そういうの可能性もある。あ、でも右からだな。いや、あ、わかった。ふん、うん、わかった。間違えた、ゴールじゃなかった、ゴールじゃなかった、ここ、間違えた。わかった。お、天才。ちょっと待って、あ、どこ行った、あ、どこ行った、え、そんなことある？え、どこ行った、ルイちゃん。
なくしちゃった。どこ行った？線が来なくなった。そんなことあるんだ。これもう一回すればいいんじゃない？でもそこ光ってますよね。そうだよね。でもここのルートがないよ。あれ壊れちゃう。あ、コメントで壊したって言われてる。あ、一個前からやり直しだって。これをパクればいいんだろ。そうっすね。パクリは任せて、できる。あれどこ行っちゃった？そうやね。こっちから行くね。え、待って、覚えるね。こうでしょ。こうでしょ。いけるいける。こうよ。はい、いけたいけた。あっちりじゃん。ちょっと待って、ルーちゃん。ルーちゃん、シャルは一人にしないで。大丈夫ですよ。一人にしませんから。だってまたあそこになっちゃう、ルーちゃん。このまま。ちょ、ここ行った、マジもう一回してて。オッケーです。ちょっと黄色いところもう一回見せてもらっていいですか？次、3個目はシャルやるわ。オッケーです。うん。やる気見せてるってシャル、さっきからずっと。ちょっともうちょい近づいてもらっていいですか？オッケーです。オッケー、ありがとうございます。オッケーです、ありがとうございます。はい。お願いします。はい、じゃあ行きますね。はい。スタートして、一左。はい。右下、はい。一左、はい。三上、はい。はい。一右、はい。一上、はい。二左、はい。はい。三下、はい。一左、オッケーです。ゴールでお願いします。ここでしょうね。はい。だからこう写せばいいんだけど、うん。これ全部判定するからマジでむずい。うん、うん、分かった。お、こうだ。あれ、ちょっと待って。こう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 、1211、うん、1214、1241142、うん、そうやな。1、2、数字で覚えとくのめっちゃいい。1やった。3121、はい。あ、違う、これ1個前からか。うわ、これ覚えねんけど先に、こう、はい、お、そう、いいぞ。あ、違う。え、こうか。そう。はいはいはい、危ない。先生の努力を無駄に。一二一四。一二一。これでも上下が反転だから。あ、そういうこと。こっちか。これってことは上かな。うん、ああ、一二一四。四の一の。こう。え、ちょっと待ってね。そうじゃない？こう？ってるっぽい。うわ、来たー！もう一回。来たー。これいける。これいける。来たー。おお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 。この世界線何なの？え、な、え、ロボ？解放？来るよなんか。え、私たち何を起動するの？え、まだ動きおる。何ができるんだよこれ。え、終わった。え、回ってる後ろ。あっ、うわー、ビームだ。これあれだ、ゼルダの伝説だ。ブレスオブザワイルドだ。ゼルダやってない。あのブレスオブザワイルドで、うん、の神殿があるんですけど、それをクリアすると、うん、真ん中の場所に、うん、あの、あ、これ結構ネタバレだわ集まるってこと？あ、そうそうそう。で、何かが起こる。
4つか5つぐらいこのなんかなんだろうビームがね、ああ、あと10本か、結構あるね。なるほどね。え、じゃあ各地のレーザーをね、起動していきましょう。そうだね、10本もあんの、うん、あと10本キー悪くない ?11 本ってあと10本、いや全部で10本なんじゃない、あと9本じゃない、そういうこと、え、でもそういうことか。え、じゃあうちらどうすんのかな、あれこっち他にもなんかいろいろ、ほんとだ、看板があるから、はい、それを見ていきましょう。え、どこでもいいの、いや、多分上行って右行って左行ってそのまま右かな。なんでわかったの、え、なんでわかったの、え、どういうこと、え、どういうこと、え、ちょっと待って、意味がわからない、なんでなんでなんで、あー、え、天才じゃない、何、人間観察得意なの、いや、果物かな、どっちかといえば果物観察かな、あー、うまっ、天才じゃん。え、でも開いてない、あ、そう、確かにまだもう少しあるのかもしれないですね。これ辿るってこと、うん、なんなの、なんでこの大自然の中でコードつなげてるんだろう私たち、それね、うん、え、でもすごっ、あ、こっちか、次どれ、果物あるとこありますね、これか、うん、え、こんなんカンニングじゃん、そうだよね、よくないっすよ、よくなくない、これ小学生見たら終わりだよ、うん、そういうの見ればいいんだ、教育に悪いっすよね、よくないよ、いや、ちょっと教育委員会に言った方がいいかもしれない、で、ちょっと、うん、やば、え、でもこの、うん、シャルさん、このカンニングリンゴめっちゃうまいじゃん、いや、カンニング得意カンニング得意だわ、カンニングうまいって言っていいのか分かんない、え、こんなんさいかんやろ、え、消えた、やっぱいけないだろうってことで教育委員会が動いた可能性ありますね、そういうこと、お前にはまだ早い、果物何が好きですか、果物は、うん、イチジク、へー、うん、あんまイチジク好きっていう人いないよね、いない、あ、イチジクのどんなところが好きなんですか、む、あ、感じ的にか、いや違う、感覚的に、あ、感じ的な意味ではなく感覚的に無なんだ、うん、え、ルーちゃんこれどうする、どうすればいい、なんかいけないんだけど、え、なんで、なんかね、これ見てて、こうじゃん、こうじゃん、こうね、はい、これはアウトなの、これ、ちょちょるるるる、これちょっと待ってくださいね、一回戻ってもらって、これって 1,2,3,4,5,6,7,8,これなんか向き違うのかな、 1,2,3,4,5,6,7,8、 え、どっちか3ですよね、なんか右の方片っぽ折れてません、折れてる、逆から見るんじゃない、こういうこと、うん、え、逆から見たときに、え、じゃあ何番目かって話、こういうこと、うわっ、あ、そこも教育なんだ、すべてが思い通りにいくなんて、あー、うまっ、え、じゃあリンゴない、え、待って、そんな甘くないってこと、リンゴがないという時もあるんだな、ちょ、待って待って、ゴールじゃないのあれって、え、リンゴがないんだな、
本当にないっすか、リンゴ。いや、文字なくないんだって。ないわ。やる、え、だってやるなってことじゃないよね。え、さっきこっちとかでもない。ないっすね。まあ、でも折れてるやつがあるから。ある。向きはわかるけど、向きはわかるね。え、でも向き逆にしてもさ、真ん中の折れた木がさ、え？いや、ゴールがわかんないですよね。ゴールもか。シャルだったらもう。リンゴがゴールってわけじゃないから、多分そういうこと。答えが全てじゃないってこと。まあ、世の中ってそういうことばっかりですよね。確かに。なんか正解は一つじゃないことばっかりだから。確かに。正解の条件が複数あるのかも。リンゴがあるところも正解だし、うんうん、リンゴ、今までのリンゴがあったところに何かヒントがあるのかもしれないですね。おお。え、じゃあ過去の見るってこと。なんかありますか。でもさ、もうこの時点でさ、うん、違うよね。違うね。もう図が、うん、いや、でもこういうのは、うん、基本的にこのゲームすべてなんか、うん、基本と応用の繰り返しだから、うん、過去の、うん、判例を見ることで多分分かると思います、うん、過去の判例。うん、あれ、何かしらの法則があるんじゃないですか。原点よ。うん、法則なんかある。右左左右ってきたらどっち。右左左右、うん、右左左右ってきたらまあ右かな。じゃあ右だ。次、すっごいひどいことやっていい。いいよ。最悪だ。これで右じゃなかったらもうやめるわ。間違えた。間違えた。ここ遠い。それ舐めとったらいかんのよな。こういうことするから良くないことが起きる。あれどっちだ。総当たりも大事だよ。総当たりも。あれどっちだっけ。ちょっと待って。あ、もうズーム見ないかんくなった。てかぐるちゃんが解いてくれたのに。これはでも、ああ悪い子はいい。全ての角を曲がってるわけでもないしな。素通りしてる場合もあるし。あれどっちだったっけ、るちゃん。これあ真逆って言ったんだっけ。反対から見ないといけないやつですね。あ、そっか、うん。7番目かな。どこ選んでたっけ。右だっけ。こうか。あ、オッケー。やめないよ、やめよ。ここの右の3つは違うってことよ。とにかく言った。オッケー、右の3つは違うってことね。うん、
どこが折れてるんですかこれ。ここ。とこことこことここ、とこことこことここか。いや、シャラさん、私は総当たりをする。シャラさんを応援しますよ。ほんと？じゃあ行くわ。ルカ子にも難しいっちゅうことやな。そう、総当たりをしながら考えるのよ。いや、わかる、いつか実るもんね。そうそうそう、きたー。総当たりしながら考えるのがいいんですよ。あー、もうわけがわからんけどな、なぜここなのか。わかる。これ次この応用来ちゃったらマジでまずいぞ。リンゴ食べてる。ほんとだ、応用来たらまずいね。まずい。血管？え？血管の勉強しないと解けないってこと？じゃあ、そうですね、あれはもう血管の勉強してないんでダメですね。ね、大動脈とかわかんないじゃん。そりゃ無理だわ。そうだそうだ、そりゃ無理だ、無理な話だこれ。降りれんの？降りれます。降りれない。降りれなかった。こっからどこにつなげるんだろう。でもこっから消えてる。盆栽。違う、見た。え？でもジャンプとかできないしね、このゲーム。うん。ジャンプするとこうなる。メモに何か書いてありませんでした？その大動脈じゃなくてリンゴを置いたところに。ああ。特に何にもないのか。うん、じゃあここは一旦終わりなのかな、もしかして。ああ、そういうこと。うん、どっかにそのピンクのやつがつながって。はいはいはい、あー、ところに行けるよみたいな感じなのかも。そういうことか。じゃあ戻るか。うん、うわ、こっちの方がシャルワクワクするわ。鼻のやつ？もう一本線眠くなる、たまに。眠くなんない？あ、こっち、ん？こっちもいいのか。ん？こっちもいいのか。なんかどこどこ終わっとるかがわからないし。そうですね。これオープンワールドなんだね。オープンワールドパズルなんだね。どういうこと？あ、これさっきのさ。さっきのか。ここだじゃん。あったのかな。いや、順番がわからん。でもこれルールもう分かりましたからね。うん、けどここさ、初手むずくない？いや、だから多分そこスタートじゃないんじゃないですかね。ああ、いや、これむずいな。で、多分その黒と白を分けないといけないから。そういうこと？そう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 、黒と白を分けないといけないんですよ。こういうこと？で、そこ全部通って、そこも拾って、あ、白だけ入れるってこと？うん、感じかな、多分。そういうこと。いや、そこい、あ、いいのか、いいっすね。いいの？で、え、普通にこうでいいの？いや、そうすると5、あ、いいかも。いや、待って、黒が入っちゃってるわ、それなんで。白を全部中に入れたいので、うん、白を全部中に入れたいから。でもここつながんなかったらさ、分けれるの？あれかもしれないですね、左下のここ？あ、うん、それの右上。これ？そこから？どうですか？そこから分けていくスタイル。こう？うん。あ、でもそ、いや、そっち行っちゃうと、うん、またその白と黒が分けられないから、そこは一回その
右に通すしかないと思うんですよ。こっち？あ、うん。スタートから右？こっち？しないと。あ、でもそうすると黒が拾えないからダメなのか。ってことはその右の丸スタートかな。お、うん、で右に出て止めて上でも下でもいいんですけど白だけ中に入れてこう、うん、白だけ中に入れて一番右下に帰っていくみたいな感じかな。ほう、うん、いい感じ。え、これは？あ、そういうことか。こう。おお、やった。うわ、途中までしてくれたからすごいやってきた。素晴らしい。え、これ結構サクサクじゃない？うちら。いや、これだって私たち一番最初にこれ見たときマジで意味わかんなかったですからね。うん。うわぁ、うわぁ、うわぁ、なんだこれ。え、こうか、つかな。あ、覚えてってことか。はい、覚えてください。ルータも写真撮っときます。あざす。いいですか？発射。はい、撮りました。ありがとうございます。リアルですね。発射。じゃあこれどこまで戻るんだ。あ、こっち、いや、こっち行けれないんだ。え、めっちゃ初期まで戻っちゃったよ。いっぱい行けるとこないんでしたっけ。いやでもすごいですね、このゲーム。一番最初全然分かんなかったのに、いろいろチュートリアルやって帰ってきたら分かるっていうのが。しかも結構サクサクだよ。本当に？これサクサクなのかな。え、これサクサクじゃないの？なんだ、分からない。え、結構サクサクだと思ってるけど。じゃあもうシャルさんのサクサクっていうんだったらサクサクっすね。サクサクって、ほらほらほら、割と早いって。ほらね。ほらほらね。あのシャールさんがね、いやもう絶対クリアできないよって言った人にちょっと見せてあげたいですね、この勇姿を。いや、見せてあげたいね。うん。じゃあマミロ、いけるんだぞ、シャルだって。どうだぞ、どうだぞ、頑張ればいけるんだぞ。あれ、これは？そこ行ってないですね、なんだろうこれ。わかんない。え？あれ？水辺だね。うん。え？これは意味があるのか？え？どこ？この中が一番最近いいのか？なんかうちらみたいに、まあさっきみたいに。チュートリアルずっとぼかして飛ばしてるかな。え、なんか影初めて見た、自分の。こんな感じなんだ。でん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 。何 BGM？ だ、あの宝塚。あ、宝塚ですね。そう、これだ。そうだよな、そう簡単にはいかんやん。え、これ何でもいいってこと？どういうこと？え？あ、そう、宝島。まこれ全部通るわけじゃないよな、真ん中通れないもんな。うん。しかもこっちに行ったらもう戻れるしかないよね。さっきのは絶対チュートリアル飛んでるよね、うち今飛んでる？
気がせん。そしたらチュートリアだったらもっと入り口の方にあるはずだけど、入り口がさっきので合ってたのかな。え、違う、こっち入り口でしょ。うん、やばい、走る癖がついちゃってるからジャンプができないな。え、でもここが上がるっぽいよね。降りれない。それ落ちれるんですか。降りれないな。しかもこれ以上下見れない。あっち？チュートリオ。あ、ここ、ここ上がってる。え、違う。お、え、ここにもあるよ。同じ、いろんなところにある、いろんなところにあるね。ね、なんだろう。これ本当にどういう世界観って、私たち何しに来てるんだろう。分かる。何しに来たんだろう。お？お？これヒントになるのか。なんないと思う。なんないよね。お？あ、でもこれはなんか意味ありげ。動かない。さっきもなんか太陽が半分になったメモみたいなやつありましたからね。確かに。あ、パズル。違う、動かん。え、パズルって思わない。いや、もうシャルさん今このゲームに、うん、なんだっけ、このゲーム名前なんでしたっけ。ザウィウィテンネス。ザ・ウィテンネスにやっぱ思考を犯されてますね。どういうこと。何でも目に見えるものすべてがパズルに見えてしまう病気になっちゃってる。そうよ、うん、え、だってパズルに見えない。見える、見えるよね、うん、うわ、降りれないの、なんかすごい残念。ジャンプが1ミリもできないんだ。それくらい飛んでほしいけどね。そうなんだよね。本当にそうなるらしい。あ、あるよ。来ちゃう。なもんだ。絶対チュートリアル飛ばかしてないうちら。ねえ。チュートリアル飛ばかしてもできるかもしれないですよこれ。じゃあやってみる。うん、じゃあまず普通に。ダメです。通る。これはさ、おそらくさ、うん、分けるまた。このマーク、うん、あるじゃないですか、このトツみたいなやつ、うん、トツみたいなやつの中にこのマークを入れないといけないとか、そういうことなんじゃないの。違うかな、こういうこと。そうするとこのみたらし団子みたいなやつよくわかんないよ、確かに。だいぶ飛ばしてるね。これ逆にチュートリアルあるの。でもさっきのなんかあれがそうなんじゃないですか、パズル？あの火事みたいな、そう火事みたいなやつが。あー、うん、うん。これは？やっぱさっきのやつかな。この上の？さっきのなんか。あー、そうそうそう、その白い建築物の中の、はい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 、だからですかね。なんか形がシンプルだったしね。どっちから、どっちからでもいいよ。どうかな、え、あ、合ってたんじゃない。消えてる。消えちゃった。え、消えてってことはうちらつけた？どっか。どっかつけたのかな。うわ、怒られるやつじゃん。誰も怒りませんよ。このやつちょっと見せてもらっていいですか。どっち？それ一回入ってみます。多分それもうちょっと後じゃない。全部ついたらそこが開くって感じかな。かも。
元って何？こっち？いじってたその、うん？さっきいじってたやつ。あ、アジみたいな形に。これだ。多分なんか何らかの、うん。これ一筆書きできない、ここが無理だよね、ちょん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 がね。そのちょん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 でも全部出口だもんな。それもう一個別のやつありましたっけ、近くに。いや、それが消えたこれが消えた。なんか一瞬あれしたけど気のせいかな。ん？上から見てもらってもいいですか？もうちょっと高いところから。高いところ、これブレスオブザワイルドでもそうなんですけど、やっぱ高いところから見ると意外と謎解きできたりするんですよね、うん。どう思います？雲の巣にしか見えない感受性が豊かでいい。どう思う？逆にゼルダ的にどう？ゼルダ的に言うと、まあ、こういう神殿には一回その塔の上から降りてきた方がいいかなっていう感じはしますよね。で、やっぱこう要素が複数にわたってるやつは何らかの関連性があるはずなんで、うん、別の同じパネルがないのよ。言っちゃいましたっけ？消えたのよ。ってことはさっき一回会ってたってことですよね。何したか覚えてないもん。覚えてないっすね。でもなんか向き違いますね、全然。確かに確かに、ね。全然向き違うな。どういう施設これ？わかんない、ゆっくり観察してみて。広いし白いな。正面から観察してみて。どうですか、シャルさん。雲が結構荒いですね。ねえ、でも上手くない、うん、雲の描き方。いや、でも雲はあんまりやる気なかったんだなって感じがする。あー、でもあるよ、ちゃんとやる気が一個。ちょっと全部白はいけないだろうっていう。多分にはなってたと思う気がするけど。あ、なるほどね。なんか全部白なのはちょっと微妙いけからちょっと黒いやつ入れとこうかなっていう、いたずらごっこみたいなもの。だっておかしくない、うん、こんだけ天気良くて雨雲一つあるんだよ。確かにちょっとおかしいかもね。てかこれマジでこの雲ちょっと適当すぎるシャルも作って渡せそう。え、これもパズル？マジか。これヒント？シャルさん、我々こう天文学者としてあの雲の動きから謎を解き明かすべきですよ、やっぱり。じゃあ覚えといて、正面から左上が雨雲ね。で、もうその後ろが太陽。この位置が変わるのかも、いつか。オッケーオッケーオッケー、ね、分かりました。よく見ときますね。これなんかの下にある丸いやつマンホールですか？うん、どう思います？それよりも、うん、主人公男性なんだなって思った。肩幅ごついなって。大事ですね、感情移入できるかどうかがね。
ね、うちらは男っていうことやな、うん、そう、今日今夜限りはね、そう、そういうこと、うん、聞いて、キュシャル、あのルーちゃんがいるから今日メガネ、あ、お揃いですね、じゃあ、そう、お揃い、お揃いです、この男性もメガネかけてるに違いないじゃん、ね、かもしれない、どうする、なんかこの石板と、なんか線がありますけど、うん、線になってません？え、どういうこと？石板が線？あ、うん、なんかこれラインがあるじゃないですか。うん。ラインを見るとやっぱりシャルさんって一筆書きしたくなります。うん、そういうこと？一筆書き？え？どういうこと？でもなんかちょっとところどころ壊れかけてんだけどな。これが絶対ヒントじゃない？それがまた。眩しい。いやでも壊れすぎてるな。やばい、なんか分からなさすぎてまた睡魔来そう。眠くなったら寝た方がいいですよ、シャルさん。いや、やる。逆にここを早く出たい。なんか物事っていうのはやりかけで終わるのが一番いいんですよ。うん、なんか霧のいいところで終わってしまうと次取り掛かるきっかけをなくすんで、あ、うん、そういえばあれ途中だったなって思って次の日またやりやすい状態で終わっておくっていうのがいいらしいです、うん、ルーちゃんもうやめたいの？そんな風に言ってないじゃないですか。私は皆さんに有益なライフハックをお届けしようと思って、まあ、チップスの一つとしてお送りしたまでで、やめたいって言ってるわけじゃないんですよ、もちろん。え、絶対そうだよね、リスナーさん。そんなわけないよね、そんなわけないよね。途中でやめたゲーム多い？じゃあと今まで一度も途中でゲームやめたことないものだけが私に石投げな。出た、シャル好き、リスナーとのやりとり超好き、ルーちゃんのその今まで一度も途中でゲームを投げたことのないものだけが私に石を投げなさい。来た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 、よいしょ、来たぞみんな。ちゃんとそうしろみんな。そうしろしか言ってくる。もう権限があるものだけ言いなさい、ちょっと、うん、まあ別に権限があっても投げちゃダメだけどね、人に石は。例え話ですからね。登れる、登ってみよう、登れるものは全部登ってみましょう。なんか男性の影だけすごい気になってきちゃった。わかる。コードがこうつながってて上に3面あるんですよね。一瞬なんか変わってない？なんか変わった？さっきね、なんか真ん中から見たときに、うん、なんかあの黒いラインがね、うん、一部しか見えなかった時はあったんだけど、おお、なんかそういうグラフィックのバグかなって思った。いや、ちょっとそれをもう一回ちゃんと見よう、ジェルちゃんの。真ん中の、ね、石のあたりのところから見た時かな。真ん中の、え、これこっちのことだよ、これのことだよね。それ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 のこと。で、なんかあのちょっと離れて石のところの、ま、なんかもうちょっと後ろかな、もうちょっと左かな、もうちょっと左。もうちょっと左、おー、天才ルーちゃん。でもそういうバグかなって思ったんだけど。
ない、下が見えない。あーどうかな。あでもなんか一番真ん中行って左行って上に抜けてるかな。ね、こういうこと。うわー、ルーちゃん天才。いやもっと早く言っとけばよかったわ。これはどっち、え、やば、え、ずる、ここまでしか分からん。本当だ。え、でも待って、それ下に行ってないってことは下が見えない。下に行ってないのかな。下に行ってないってことは右上か右下。え、下行ってるわ。じゃあ左下で決まりですね。そういうことか。うん。天才ルーちゃん。いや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 、バグだと思ってたから。あ、そっちから出てる。左下から出てる。そういうことか。ん？そういうこと？あ、うん。ごめん。大丈夫。もう一回、どういうこと？これは左下から出てるんで、うん、普通に右だーって通ってこうかなと思いました。あ、違うわ。違うみたい。もうちょっと角度変えたら見えるとこあんのかな。あー、ここ以外なんか見えるとこあります？ない。え？そこから入って。そこから入ること、あ、見えた？いや、見えない。動かせるじゃん。おい、動いてる。逆に動いてる。逆に動いてる。逆に動いてる。おお、真ん中通ってるんだ。そういうことね。あち、え、上かな。上からかな。上から通ってたかな。上から通ってた。うん。なんで、ここ？そこからスタートして上行っ、あ、うん？あ、上？右上から行って真ん中通って下行ってそこから。こう？そうかな。天才。え、ね、え。いやいやいや。次だ、上来たぞ、上。あ、で上から登れってことか。そういうことなの？え、違うの？そういうことなんじゃないの？来たんじゃないの？来たんじゃないの？全然一緒。おもろ。全然一緒。どうしよう。全然一緒。全然一緒だね。角度も全然一緒。全然一緒だ。どうする？あ、でもあのまず下を動かすのかな、もしや。あ、え？え、なんか下さっき一番最初についてたのに。今ついてないよ、でも。そっか。え、一番最初ついてたのにね。うん、怖いね。もうちょい近寄ってみます。近寄ってみる。一緒か。一緒一緒。その真ん中の岩から見てみても一緒。あ、真ん中の岩の影。ここから見ても一緒なんかな。一緒だね。それ一緒か。あれ、なんかあそこの向き変えないといけないのかな。ああ、ぽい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 。え、変えれそう。変えれなそう。この下？下？なんかね、下にそのそこの下に、ね、なんか回転できそうなやつがあったんですよね。これなんかやたら回転できそうじゃない？
どこを回転する。お、違う、前からか。てか夕暮れになってる？夜になったりしてる？だよね。今一緒に光ってたらしいですよ。小さすぎてわかんない。お、見えた今。何が？本当だ。操作できないですか？無理か。無理そうだった。さっき。やったー。わーお。はい。太陽光かと思った。おお。おー見えてる。え？光ってるとこあります？来た。来た。これ左下からってこと？じゃ右上から？右上から左下かな。あ、いけるいける。おい。そしたらさ、もう左上から右下なんじゃないの？もはや。違いました。そんな甘かないぞ。もう絶対そうだと思うじゃん。お、来た。来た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 。あれ？あーあ。あ？上がってる？ああ上がってるかも。上がってる上がってるか、ちょっと一手間加え、あ、そうですね、一手間加えてきた。きしょきっちゃ。これどうやって体当たんの？こうか。きた。え、どっち？こっちがスタートか。うん、右下スタートで上通って左下か。このままできるの？きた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 。じゃあ動かして太陽に当てるんですね。うわ、すんごい遅い。どっから見る？いや、見えてるってこと？いいぞ。上上がる？いや、そっからも見えるんじゃないですか。見えるかな。見えるんじゃない。光れ光れ光れ。おっそ、光れ。おっそ。すごいね、じらすね。太陽どこ？どこから差してる？あ、真後ろか。うん。え、動いた？雲？うん。動いてない。ミリも、ミリも動いてない。ミリも動いてないか。これ動いてる？うん、動いてる。右に行ってる。まだチュートリアルらしいよ、これ。いつだって人生はチュートリアル。うまい。何もうまくない。なんか例えがうまい。例えでもなんでもない。人生がチュートリアル？かっこよすぎだろ。上で見ないとダメなのかな。でもわかんなくない？
どこだろう、やっぱ上から見なきゃダメなのかな。なんかピカソと並びそう、いつかルーちゃん。そうだね。いや、これあれだ、並んでる時に行くしかないのかな。そっか、回ってる時に、大丈夫、酔ってない？あ、全然大丈夫ですよ。シャルさん大丈夫ですか？あ、シャルは全然全然、ルーちゃん酔いかな。ちょっと動かして上から見なきゃダメなのかな。ね、ちょっとそうしてみるか。そのためにこの階段があるのかな、もしや。ああ、確かにこう使ってないもんね。ね。これ町やと。町っすね。どうすか。見えてます？来そうな気はする。気配あります？ない。ある？ないっすね。どうするよ。あれ、今一瞬見えたっていう声もありますよ。お！見えた。見えた。やったー。チェックメイト。チェックメイトよ。聞いた、チェックメイト。行けます？どうだっけ、こうだっけ。あ、うん、違う違う、あ、逆じゃないかな、右上から下に降りてなかった、こう逆でしたっけ。もう一回見る、ちょっとあった気がするけど、え、これさっきの、うん、今の、あ、違ったの、違った、かけてみる。あ、うん、どうだったっけ、確かそうだったと思うけど、うぃー、あれどこ行った、下が開いたんじゃないですか、違うかな、え、一回降りて海側のこう、あー、おお、そうそう、正解、うぃー、こわこわ、来たよ、あー、来た、また、え、これまた動かすやつ、動かせないやつ、動かせないやつですか、うん、もうじゃあ総当たりしかねえな、総当たりするか、こっちだと思う、こっちスタート、いや右下スタートじゃないですか、で上に抜けてんじゃない、違う違う、逆、じゃあなんか日の光を動かす方法があるの、あー、そういうこと？太陽を動かせるときは来るってこと？これなんすかね？え、これ何？わからない。あ、光らせられるんだ。なるほどね。はいはいはい、おー、はいはい、なるほど、理解した、これね、それをじゃあちょっとずつ見ていきましょうか、だね、右から行くか、この角っこ上からも Z、 こう、今どこ光、どこが後ついてます、ここ上のと、ここ、こことここね、そこスタートってことか、こ、右下スタート、右下スタートで下行ってるって感じですね、オッケーオッケー、こう、なんか反対側どっか見えてるとかあります、ここ、あ、うん、別の、別、あの、もう左の方、左のパネル、あ、こっち、うん、はこれと、今度光を変えなきゃ、あ、なんかそれぞれ多分一気に覚えちゃった方がいいかなと思ったんだけど、右の今のライティングのところで見えてた
やつ覚えてます？覚えてる。これなんか大事なとこ全然見えないですね。え？あ、そう、さっきと一緒じゃないですか、見えてるとこ大体。うん、オッケー。え、分かった？あれ、今ライティング3つやりましたっけ？ライティング、ライティング、ライティングって3パターンありましたよね。ん、どういうこと？え、ライティングって3種類なかったでしたっけ？あ、もうでも今全然もう全部分かってるんだったら大丈夫です。あ、あ、あ、そういうことか。ライティング、これか、ライティング。いやでもなんか今もうルート全部分かってたんだったら別に全部見なくても大丈夫です多分。いや嘘、ここまでできてる。やったね、見てよかった。グザグザギザギザ。え、これ一番上まで抜けてますよね多分、右側ね、上まで。うん、抜けてる。ああ、左のパネルどうすか。あー、こう、左のパネルってどこに抜けてましたっけ一番最後。ええ、ちょっと待って、頭がパンクしそう。ちょっと待って、右から行こう。右から、これ右からだと、うん、多分、うん、あの右下から、一番右下から始まって、はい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 、こういうこと、うん、こういうこと、そこで一回真ん中書いて左行って上に抜けてるかな多分。おー、オッケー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 。でこれがこっちね、左の方のパネルが最後どこに抜けてたかちょっと覚えてないんですけど、オッケー、ライト変えよう。ここだ。じゃあ、うん、同じように右下から始めて、こっちか、右下、真ん中、右上、一番上、そのまま左下、左抜ける。ナイス、オッケー、ナイス。で、これ四角、これ、あー、はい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 、くださいね。はい、シャラさん考えてます？いや、もうここはもうルカコに任せてる。もうなんかね、なんでここだけ、ここだけちょっと任させて。わかりました、ルカコに。おねむってことですか？違うよ。おねむはごめん 100% ない。多分この後もうシャル青くしそうなぐらい元気は元気だから。はいはいはい、 OK です。あくびも止まったから。いや OK です OK です、ちょっと別けど思考が止まってる、うん、今。じゃあもうパズルゲームはできねえや。いや、いける、行こう。いや多分シャル、ここを超えれたらいける気がする。 OK、 じゃあここだけちょっと甘えさせて。あ、大丈夫ですよ、別のライト。この後のシャルを見て。オッケー。うん。ちょっと別のライトをお願いしますか。はい、やばい、マジでね、ここの、ここだけルート止められてる気がする、思考。こうか。ん？ないのかな？ないのか？あ、いた。あー。こういってこうかな。ちょ、一つ言っていい？はい、シャル、眠くない理由が今日起きたの、はいはい、12時だから、うん、眠くはない。そう、最近でも早起き頑張ってたのに今日はお昼だったんですね。その昨日がね、あの忙しくて、うん、バタバタしてて、はいはい、寝るの長くなって、うんうん、でしかもちなみに今日1回も外出てないから体力を使ってないから眠かったら終わる。ちょっとおかしい。 OK です。ちょっと最後のライトお願いします。はい、え、さっきどっちだっけ？真ん中だよね。そうだね。
あれ違う。真ん中、あ、違う、右だ。あ、うん？左で大丈夫ですよ。あれ左で大丈夫だっけ？あれ左見なかったっけ？見てない。おい。はい。おい。はい。オッケー。お願いします先生。スタート。あれ違うわ。ちょっと待って。スタートどこでしたっけ？え？スタート？この三箇所。この三箇所？うん。ちょ声だけ張っていくわ代わりに。大丈夫。マジで大丈夫です。声は張らなくても。この三箇所です先生。右上から始めてもらっていいですか？はい。ちょっと真ん中のところがよくわかんないんだけど。はい。下行ってもらって。はい。あ、違う、下じゃないや。左、そのコードつながってるところを下辺にしてもらっていいですか？あー、OK です、OK です、OK です。申し訳ない。コードつながってるところを下辺にしてもらって。はい。左上からスタートしてもらって。はい。下、一番下まで行ってください。はい。で、右2マス。はい。上1マス。はい。左1マス。はい。上2マス。はい。右1マス。はい。下1マス。はい。右1マス。はい。下まで行ってください。おい最高っす先生。もうこっからシャルちゃんと活躍できるから。うん、右左どっち、何利き、右利き。じゃあ右がいい。同じでしたね。お、ここからっちゅうことよな。あ、待って、ここ、はい、はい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 、ヤマラシャルと活躍の時が来たな。え、ここからシャル、うん、あ、これじゃない？ここから島村さんの本気見れるんだ。こっから？ちょっと待って待って待って、これは予想外じゃない？普通に普通にこれは予想外じゃない？もう私はもうちょっとさっきので知力を使い切ってしまったんでね。ここ、だってここまた、こっからどうすんのよ。この小林島村ジーニアス島村の出番っていう。ジーニアスって何？天才ってこと。わあ。わ。え、無理じゃない？どういうこと？でミドルネームがジーニアスですもんね、シャルさんって。ミドルネーム？ミドルネーム？そう。ヨッシー。あ、ミドルネームヨッシーだった？うん。でもミドルネームって2個あってもいいから。本当？うん。増えてった方がいいから。どうすか、それ解けそうすか？全然わからん。これ絶対、だってあの光を動かさんと無理じゃない？あ、わかった。え、わからん。え、わかった。あ、お、すげえ。意味なくない？ここ来ても私。そんなことない。意味のないことなんてないですよ。名前が長くなったよって言われてる。何？うんうん、名前が長くなったよって言われてる、シャラさんの。え、そういうもんじゃない？あ、そうっすね。島村、ヨッシー、ジーニアス、シャルロットになったから。うん。またちょっと綴りが長くなっちゃいましたね。サイン大変かも。確かに。あ、シャラさん下。あ、え、そういうこと？下がなんか光ってる。え、これ、これ一緒ってこと？じゃあ。わからないけど。違うじゃん。違うじゃん。違うじゃん。落ちれないんだよね、ちなみに下は。あー、上ってどうですか？見えないのか。見えない。え、でもさ、そうじゃない？え、でもさっきやったよね、シャル、これ反射してる？
分かった。え？天才。分かった。やば。え？ジーニアスシャルロットですわ。きちゃう。ナイス。え、だって反射でしょ。ペタンペタン、怒ってる。ペタン、え、こうじゃないの。うん、あ、こうだ。ちょっとうっすら下から見えてた、通った道が。イエー、そういうことね。見えんよ。え、あ、こっちか。光ってるとこどこだ。あっちか。うわ、微妙に見えない。見えない。どうする、どうしよう。見えない。あ、来た。あ、見えた。やっぱ見といてって言ったじゃん、うん、ね、ジーニアスもね、うん、活躍を見といてって言ったじゃん、みんな。見てた？見てる、みんな。見てるか？シャルさんの勇姿見てるか、みんな。こっちだ。ほら。いい、これルート出るの。ね。助かる。助かる。めっちゃ助かる。お、見えないんだよ。え、ここからちょっと覗くんじゃない？見えそうで見えないところを、え、うわ、見えそうで見えないなっていうところをこう、え、見えた？うん、見えない。え、どうする、わかんなくない。でも見えない、別の穴からだったら見えるんじゃない。見えた。真ん中の男邪魔だな。踏み抜いちゃえばいいのに。ね。え、わかんないって、見えなくなったら。ちょ、これは頼むわ、ルーちゃん。教えてくれ。もうダメです。私はもうちょっと HP を使い切った。ねえ。え、反対ってことは上にあるってことは下からってことよね。そうっすね。右ってことは左ってことよね。右ってことは左ってことですね。上ってことは下ってことですね。え、待って。スタートはどこですか？スタートここ。ってことは、右下から始まるってことですよね。え、右下から始まるの？これ。どういう法則でしたっけ？どういう感じで。反射。反射か。左右は一緒なの。あ、待って、シャルが。左右は一緒だから、うん、上下だけ反転してるんで。あ、間違えた！あ、間違えた！どうした？シャル、ちょっと待って、当分シャルタン映んない。ちょっと待って、あ、やらかした！大丈夫ですよ。じゃあ、シャルさんが戻ってくるまでね、うん、シャルさんの好きなところをみんな、ちょ1コメントにつき3つ上げていっていただいていいですか？あ、それは大丈夫。すぐ行ける。私から行きましょうか。まずね、想像力が自由な翼のところ、うん、自由な翼、翼ってこと、シャル。そう、翼ってことです。悪魔なんて翼があっていいですからね。はい、まあ、あとはやっぱその人懐っこいところ、うん、おお、嬉しみ。ところがいいですね。嬉しみ、うん、あ、コメントでね、パズルを解くときに人に頼るのを躊躇しないところって、うん、え、待って、悪口？いや、もう褒めてますよ。好きなところですからね、うん、頑張り屋さん、本当に。あ、うん、いいよ、戻った。人生の暴走、甘えん坊。大丈夫です、戻りましたよ。いいかもしれません、ね、戻りましたよ。今
がしっかりして戻りもやっちゃうよ、もうやっちゃうよやっちゃうよ。素直に人を褒めるの私もいいと思います、ね、やっちゃうよ、うん、え、これなんか上下反転だけらしいんで、まあ、上下反転、あ、上下が逆なだけなんで、あの左右は一緒らしいです。わかった、うん、ダメだ1上が上がり斜め下がり1上がり斜め下がり上がりラインちょっと、え、下下斜め下がりん、下斜め、あ、最後が下まで抜けてなかったらしい。あ、本当？うん。え、じゃあ合ってたってこと？合ってたってことじゃない？え？嘘だ。合ってるって言ったじゃん。言ったじゃん。リスナーさんが合ってるって言ったんだよ。言ったじゃん。リスナーさん悪くないよ。リスナーさんが合ってるって言ったんだもん。下上がり斜め下上がり斜め下前と違うじゃんって言う。シャルが悪い。シャー！よっしゃー。え？え？あ、これか、後ろか。え、出入り口に続いたのか。あれ？違うよ。続いたのか。あれ、何が残ってる？どこが光ってます？続き。あ、ここだ。あれ？あれ？ここだ。そこまだやってなかったっけ？それ思った。やってなかったっけ？これもまた違うところから、あそこの隙間から見るんじゃない？来た！そうだ。ねえ、少しはさ、交互にしようよ、ルーちゃん。私さっき全部やったの忘れちゃったんですか、ヤロさん。全部やりましたけどね。そうだけど。わかった。上から。下下下下下下上下、うん、分からん、下下、アリスナー様あとここだけだから頑張ってって。きた！ナイスナイスナイス。なんかこれここ苦手かも。いや得意ですよ、めっちゃ。いや頭が止まる。あー、みんな好き、右かな、うん、一緒ですね、一緒。うーわ、えーちゃんここルーちゃんに頼っていいってことじゃない？いや、そんなことないですよ。もう私ちょっと脳がもう終わっちゃったんで、今日は閉店なんですよ、脳が。なんでよ。え、これどこから？最後だし、最後がわからんけど。最後じゃないでしょ、絶対。これまだ続く？抜けてる。あ！うわー、動いてる動いてる。見えた！見えた？うん、見て下。あ、本当だ。めっちゃ下行くじゃん。これ上下逆なんだもんね。左の方見てなかったけど平気かな。左は左モニターでしょ。あ、なるほどね。これそのまま行っていいんじゃないですか。え、このまま？うん。ほ、そう。そうよ。そのままじゃないのか。上下逆だよ。じゃあ下からか。行ってそこ行って、え、反転、ん？反転の上下逆ってこと？下からやらなきゃいけなかったってこと？こうってこと？
おお、上下逆なんだ。で、もう一回上げなきゃいけない。で、来るよ。何が来てる？ああ、それが来てる。うん、上上がってくるの。え、遅い。めっちゃ遅い。来ちゃう。ん？大きい丸からスタートだっけ？違うよね。大きい丸がスタゴールだもん。こうだ。上下左右。上下だけか。どういうこと？あ、下出てる。え？来た。ナイス。これはどこ？あ、これ見ればいいんか。じゃあ、それよ。また来てるじゃん、ソシャルさん。またまだよ。謎解きだな。あれ？あ、来た来た来た。来た？来てる？光ってる？光ってるこれ。わかんない。光ってる？深いってこと？え？え？どう？見えない。見えませんね。え？上は？そうだよね。え？これはなんか変わる？なんか変わった？何も変わってなさそう。あ、立ってる角度が良くなかったんじゃないかって。どこ立つのじゃん。ぐるぐるしながら見るしかないですね。あー、え？遅い。え、でもこれもしあれだから、なんか上がってる間に位置変えたりとかして、うん、あ、ここで見える、ここで見えるみたいなやつをこう調べながらやんないといけないから、ゆっくり来るんですよ多分。全然見え、上がってる？上がってない気がする。来るんじゃない？おお、彼来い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 、来そうな予感。全然来る気配ない。ちょっと待って待って待って、ルーちゃん終わってもうた。終わっちゃいましたね。え、どういうこと？光らないんじゃないもん。やる気がないってことですかね。ここ？あ、いいかも。降ります。全然光らん。別にどこ見て、どこから見ても別に光らないよね、うん、そう思う、シャルも。そうっすね。ここ？そう、見えんが。見えんが。どこから見ても照らされてなかったもんね。そうだよね、うん、言ってやって。照らされてなかったですよ。そうだぞ、聞こえたかみんな。え？まだ見てない場所がある。まだ行ってないとこあるんだ。もっと言ってだって。
ゆうちゃんの笑い方って優しいよね。こうか。そうなんだ。なんかすごい人を小バカにしたように笑うねって言われたことある。そう。なんかいい女。そういう風に言ってくるのシャルさんだけですよ。なんでだよ。ここだ。ここで映ってなかったらもう分からんわ。もう分からんよ。ここで見えなかったらもう分からんよ。全然見えん。全然シャルだけ？全然見えん。あ、うん？どう？全然見えん。見えた？なんも見えない。隠れて。もはやだってもうさ、対象が見えないじゃん。わかる。そもそも光源どこ？光源これ。これを光が当てるように来るってことは、こっちにいなきゃいけないってことだよね。でも光の加減的に。でもさっき1ミリも光ってなかった、ね、そうよね、1ミリこの辺から見てませんでしたっけ。そう、気のせい。ここ、ね、やる気がないんじゃない、そのパネル。どうすんの。パネルのやる気がないんじゃない。説得してみたら、シャルさん。そこの左からじゃない。動いてよ。もうルンちゃん、ヘルプミー、ヘルプミー、ルンちゃん。説得が足りない。シャルさんの、シャルさんなんかもっとなんかパネルの心に響くようなこと言わなきゃ。パネルに響く言葉、うん、そう、なんかパネルがやっぱ今ちょっと進路とかに悩んでて、うん、なんか俺なんかどうせ、うん、俺が輝ける場所なんてないんだって思い込んじゃってる。だから、うん、シャルさんが光を当ててあげなきゃいけないよ。いやでもわかるわ、シャルもな、うん、光が当たんない。じゃあ一緒だわ、シャルさんと、うん、だから、うん、オーヤルカコヤーの方がいいわ。コメント欄やって、オーヤルカコヤー。さあみんなで声を合わせて言うんだ。オーラルカコヤー、オーラルカコヤー。あれ、うん、そうだね、うん、だからパネルもパネルヤーにしてあげなきゃダメですよ、シャルさん。え、でも無理だよ、こんなきっぱいあったらパネルヤーズになるもん。いや、それはシャルさんがパネルのことを一緒くたに見てるからだから、うん、一つ一つの一枚一枚のパネルの個性見てあげて。だってほらルートが全然違うじゃん、一人一人違う。そうだから、うん、あのその同じパネルだと思わないで、うん、パネルの一枚一枚の個性を大事にしてあげて。そうしたらきっと輝ける場所が。もう分かんないよ、ルーちゃんルーちゃん見つかるはずだから。見つからないって。じゃあ今日はここまで。え、今日の授業はここまでです。もう昼ご飯の話するの。そうだね、なんで一番最初にそろそろお昼ご飯の話ってなったら配信やめようって最初に決めてたことをうっすらバラしちゃうの、なんで。だってなんかどっちなのか分かんないんだもん、りゅうちゃんが本当にやめたいのかさ。でも決め事言わないから続けていいのかなって思ったりもするし、でもなんかやめたいのかなって思ったり。シャルを惑わすんだもん、ルーちゃんが。やめたいわけないじゃないですか。本当？じゃあやってよ。本当だよ。もうこれでルールなくなったからね。もうやめたいって言わなきゃもうダメ、やめなくなったからね、ルーちゃん。え、待って、リスナーさんがこの角度よくねって言ってる。お、うん、いいわ。応援してあげよう、パネルのこと。うん、ガミだから黙るよ。 OK。 全然違う全然なんか違う、切れたと思ったら違う、なんか切れた。ねえ、何がこの角度いいだろう。見えない。
ちょっと一瞬おーとか思ったのに面白すぎる。えねえ、何なの？ここだ。ここじゃなかったってことだよね。わかった、次ここだ、うん、やっぱここじゃなかったってことなんだよね。ここだ。ライトは増やせないんだっけ？増やせないの？増やせないと思う。私たちが下に行くこともできないんだよね。そう。はあ、おもろ。板の傾き、そして入射角を考える。え？入射角？だって入射角ってこの真下でしょ。これが入射して、え、でも光ってさ、うん、なんか特にレーザービームとかじゃない限りさ、全方面に広がるから入射角も反射角もあるの？だってこれシーリングライトでしょ、言ったら。真下じゃないんです。なんかこう右や斜め下に入ってるってことでしょ。なんか指向性がある光には見えないんだけど。もうちょっと上上がんないんですかね。ここだけなの。何が？ライトが水面に映ってるか、その位置に合わせないと。あ、板を？いや無理でしょ。あ、これ下水なんだ。水水。あ、水だ。え、さっき、え、ルーちゃんこそ寝てるんじゃないの？いや、私はもう半分寝てますよ、正直。マジ？私はもう半分ぐらい寝てますよ、結構。本当？あの1時間ぐらい前から半分寝てますよって言ってたような気がするけどな。嘘、うん、え、マジギブって言った？ギブって言いなよ。いや、全然大丈夫ですよ。本当、あの半分寝ててもいいんだったら全然大丈夫です。シャルはいいけど、ギブの時は本当に言ってない、ギブって。わかりました。ちょっといきなり落ちますね、そしたら。やめて、挨拶してから終わろう。せめてせめて挨拶して終わろう。それはギブ叫んで落ちますね。やめてやめてやめて、シャル最後締めるのさ、うん、やだ。え、そっか。いや、そりゃそうだ。ねえ、ヒント、リスナー、ヘイリスナー、ヒントくれ。いいです。あ、なんでもない、ヒントちょうだい。今なんで途中でやめたの？何を途中でやめたの？え、なんかいろんな言葉が、うん、ヒントプリーズとヒントくださいが混ざりすぎて、うん、ちょっとよくわかんない日本語になったから、うん、まあ、言語っていうのはもう本当元来自由なものですから、シャラさん。毎年新しい信号が生まれては、そして消えていくわけですからね。信号、うん、新しい言葉を生み出せばいいんでしょ、シャラさん。光ってます？光ってない。なんか今右下の方なんか光ってたよね、見えたけど。嘘、あれ何？何が光っているの？あそこなんか光ってる。あ、これは多分関係ないよね。に水面に映ったパネルを中止すると。ルカコさんが言ってた個性をよく見て描くヒント。水面に映ったライトが下がって本物のパネルを照らす。すでに分かっている場所だ。これはここ。これはここ。これは今でやってる。あ、確かにそうだね。今光ってるとこあるじゃないですか。下の。うん。だからそこは何かしらにこう反射してるはずなんですよね。うん。で、これが今。
見えないのは何かしらの影になってるからだから、影になって見えないところをうろうろしながら探すのがいいかもしれないです。とにかくもう上げ下げしかないと。何かあるのかもしれない。どうすか。全然見えない。何を言ってるか分からなくなってきたよ、リスナーさんが言ってる。全然見えない。全然わかんない。これ水面も一緒に上がってきてるのかな。ちょっと暗くてよく分かんないけど。水面も上がってきてそう。どういう施設？一番重要な先にプリしたエッジより。配信見るか。え、配信見てなかったの？いや、PC では見てるんですけど。地元の iPad で。まだ見てない角度がある。何そのまだ見ぬ世界があるみたいな。まだ見ぬ世界があるんだ私たちの前と横からは見ても見えない。後ろどこですか。前と横以外って後ろしかなくない。ない。こっちどうだ。てかそもそもそれそのものが見えてないけど大丈夫なのか。そう思った。そのものが見えてないけど大丈夫なの。でも前と横がダメだと後ろしかなくない。ない。あうわ見えた見えた。やったこれがやっぱコペルニクス的展開ってやつか。ちょっと待ってこう見たときに、あ、分かった。上だ。上にか。こうだ。あ、違う、こうだ。え？あ、違う、分かった。こうだ。え、違う。じゃあこうだ。きたー！やったー。しゃー。しゃー。天才じゃん。しゃー。天才じゃん。起きてるがあるか、こう。起きてる。 30% 起きてる。やめるか。いや、あと 30% あるということ。限界まで挑むの。充電 30% ぐらいあるってこと。そっち。え、次どこ。 iPhone とかは 30% でもなんかパフォーマンスは変わんないけど、人間の脳は残り 30% だとパフォーマンスは著しく落ちますよね。じゃあダメじゃん、もう。でも大丈夫。今シャルさんが覚醒し始めてるから。そう、代替わりの時が来た。すごいよね。明日多分長時間2回入ってるから配信。来ましたね。来ましたよ。次どこ繋がってるんですか。わかんない。で一周した。これそれはこれ違うやつか。それなんか反射してるやつある。ない。ん？これだって。あ、それなんだ。でもどこ見るの。これ上げたり下げたりしていくことでね、後ろから見ていくことも大事だし。あ、そっか、後ろ見なきゃだ。ナイスチューク。
どこ見ればいいかわかんないんだけど。な、おおむね下にあるんじゃないですか。なんか下に見えません今。多分あると思う。あれなんちゃら。あ、そういうこと？なんかね、下にパネルあるほら。え、見えてる？見えてる見えてる。嘘、おしゃれ見えてない。なんかその真下にありますよ今。ちょっと下だけちょっと見えてない。じゃああれか、上げるだけが。ここで見えてる？見えてる。今光ってる。おお！わかった。天才？下から。完全に重なるのか。わ、本当だね。そりゃわかんないわ。うん、全然わかんない。ちょっと忘れちゃった。もう一回見よ。素直にもう一回見よ。全然わかんない。大丈夫。来るぞ。上と下が逆なんだよ。上と下だけが逆だから。うん。違うわ。え、合ってる？さっきの。ドゥンドゥンドゥン。ん？ドゥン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 。こう？いや違うかも。え？わかんないってな。え、もうもう。ちょっと眠くなっちゃったんじゃない？眠くないって。夜行性なのにシャル。違う。ちょっと待って待って。見る3回目いや、何回見たって分かんないもん。分かんないのよ。え、でも、うぃ、だってほら見て。うん。え、だって定規が逆なだけでしょ。ドゥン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 でしょ。ドゥンドゥンですよ。はい。え、シャル何回見てもさっきと同じなんだけど。え、シャル何回見ても同じ絵柄にしか見えないんだけど。同じ絵柄？うん。ジグザグはしてないですよ。え、ジグザグにしか見えないんだけど。おお、どうしたことだ。え、ジグザグしてるじゃん。ほら見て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 。してないな。いや待って待って待って、いやしてるって、してるって。試しに私の言う通りやってもらってもいいですか。うん、試しにやってみよう。うん、願い。あれ上から始まってましたよね。上から始まって上に丸い点があった。じゃあ下からっすね。うん、下上、うん、右下上、うん、左上ゴール。いや、シャルは上に行ってなかった。シャルが見たのは上じゃなかったんや。ルーちゃん横やってん。これだけは分かって、シャルはこんな上には見えんかった。どう見てもじゃあゲームの方が間違ってますね。うん、うん、せやな。多分そういうもんなんかも。そういうバグかも。うん、うまくてそのバグに私がハマっただけで。うんうん、シャルのはちょっと目のバグは怖かった。あ、来た。次もありますからね。え、あ、これで次ん、これそこかな。これ光ってる？なんかわかんないんだけど。光ってないね。次がどこだ。え、でもこれしかなくない？でもどっちも光ってなくないですか？光ってない。上通ってこれに映ってる。
当だ。その光の下って何見えます？これその下のやつできるかな。その下のやつできますか？できる。じゃあそこかな。これってどうやって反転するの？鍵ちょっとやっぱエレベーターっすかね。ああそうだね。うん、とにもかくにもエレベーターっすよね。動いてる？全然ある。全然パネル上がってきてるけど周囲にあります？全然。あれがでも下のやつだとしたら上に上にあるはず。続き上にないのか。そのもの自体が光るのかな。光るかな。どれを見たらいいんだろう。反転とかも。こういうこと？それそのまんまなんじゃないですか。もうここを早く抜け出したいじゃん。え？こっち。え？行った？行ったんかな。なんか全然わからんんだけど。行ったかんない？行ったんだろうか。たのかな。わからないよ。で配線がどこに繋がってるかもわからない。わかんないね。全然わからないよ。ん？コード追いかけて。いやコードがどこに行ってるかわかんないんだけど。この下に行ってるから下の方をよく見てみてもいいかもしれないですね。この下どうすか。ライト。ライトか。え？ライトな。まああともう操作できるとこってその長方形のところぐらいしかなくないですか。うん、あ水位上げてって。ルカ子さん、ミカって言われてる。でも眠いもんだって。やめるか。しかないと。やめるかじゃあもう。20%あるよ。あれじゃね？来てる？来てる来てる来てる！島村のテンションも来てるよルカ子。ごめんだけど。今来てる。今反比例するために私のテンションも下がってる。ルカ子目が。もう半ピレしてる今。見えた？あ、見た？見た？見えたけど、真ん中の2つしか見えない。真ん中の2つしか見えない。じゃあ角度かな。ここだろうね。でもここ見えない。見えないですね。え、見えなくない？こっちか。
だとパネル自体が見えないかな。どこ？まあ、でも最後、うん、真ん中行ってることはだけわかるから、始まりだけ左側からですね。え？左側だって分かったの？あ、うん、あの左半分が見えてないから。ちょっと待ってよ、コメント欄が全くもっと見えんくなってしまう。エラーが起きてしまったしまう。大丈夫、ほんと？よし、よし。なんで下のパネルの下のパネルを、うん、あの左側が見えるようにもうちょっとなんかいろいろ移動しながら、こっち側からは大体見たじゃないですか。こっちってこと？じゃなくてこっち？そうっすね。左側の通路からってなんか見えます？左の通路はこっち？反対側？遠い面？ここ？コード光ってないから沈んでるやつやり直さないと。死んでる、死ん？これじゃあ違うってこと？あれ違うやつって消えませんでしたっけ？そうだよね。なんだっけ？合ってるって。まあシャルさんの思うままにやってください。多分、うん、最後の方は見えたんですけど、左側スタートが、あ、右側が見えたってこと？右側は見えませんでした。え、シャル真ん中しか見えなかった。あ、てか右側っていうか真ん中見えたんで、右側がスタート地点かな？スタート地点ですよね、多分右側って。だからある程度そのルートが絞れるから。うん、ライトが増えたのは分かる。ってことはこっち側から？しか見えないんだけど、こっちだ。え、じゃない？パネルの前の通路から見れません？ここ右曲がって、見えない。好きじゃないか。じゃやめましょう。やめましょう今日は。え、でもいつかしなきゃいけないんじゃないですか先生これ。あ、でも今なんかちょっと見えません？わかる。ちょっと一瞬なんか思った。
見えてる？ん？でもここも反射なんですよね。これ見えてるよね少し。あ、ルーちゃんしたあれか、ランチミーティングか。やめよう、じゃあここまでにしよう。あ、待って、右見えた。え、右なの？わからない。ここまでにしよう、じゃあルーちゃん。試しに一回入れてみたらどうですか？でも左側わかんないよ。左わかんなくても左ってゴールじゃない、うん、あれ、ここじゃさすがに見える。なんかある程度その視点と終点は確定してるから、うん、真ん中だけ見えてれば。え、分かった、ちょっとやってみる。覚えてる、図を思い出して、で、スタートが、ですよね。え、見え、なんか映らなくない？あれ、なんか映んない。あ、光ってないね。じゃあこっちじゃないんだ、他のパネルだ。そっか、右上スタートか。え、まだここまで来てないですね多分。あ、来てるのか。来てる。なんで多分、うん、右上スタートってことでしょ。右上スタートってことでしょ。右上スタートってことは、でも斜めが、斜めからスタートってことでしょ。もう反転してるから右下なんですよね。ん？つうか上のパネルで右上スタートでしたよね。うん、そう。ってことは下のパネルだと右下から始まってるはずですよね。はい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 。なんでそれで一回斜めに落ちて、でも斜めに落ちれない気がする。落ちれる？こう行ってこう行って斜めに落ちてるから、うん、一回その上のパネル行ってもらっていいですか？はい。スタートから、うん。下行って右斜め、あ、左斜め上、うん、で、あ、こう、すいません、そうなってこうなって下行って右斜め上でまた戻って、でそれ、あの斜め下行かないで、うん、もう一個戻ってください。でこれ1個か2個だったんだよな。1個か2個、2個行ってたと思うよ、シャルと思う。でその後、左上です。はい。でこのあともう一マスが分かんない。なるほどね。じゃあ、うん、でもこっちかこれしかないよね。いや分かんない、上と。あ、そっか、出るかもしれない。そう、当たりだ。あ、そこ違いますね。あ、うん、そこ違う。そこは斜め落ちてるから左上です。あ、こっちか。1個前戻って、そこまで確定です。なんでこう、ちょっと待ちなさい。こうでこう、こう
構どう、まあ多分角度によっては見えるはずなんですけどね、おそらく。そうだよ、うん、ちゃんと見えるようにできてるはずなんだよね。でもよくわかんないけどルートがその元に戻ってたりとかする可能性もあるから、うん、一概には言えないですけど、全パターン一個試しました。うん、その表情何？え？その表情笑っているの？あ、今下のメモ見てました。あ、なるほどね。めっちゃ笑ってるのかと思ってた。常に笑ってますよ、心は笑顔。ねえ、声笑ってない。ねえ、やばい、今のその笑いは確かに疲れ切ってるわ。あ、一箇所一番下から一番上まで斜めに上がってる。でも斜めってんだよな、こう一番下から一番斜めに上がってるわけじゃなくない？でも2マスでしょ今見えてるところって。うん、右一番最後って一番上まで上がってるわけじゃないですよね。え、一番最後は下がってるように見えるけどな、違うのかな。下がってるように見える。最初右上スタートだから、右上スタート、下がってるから上がってる。いや違うの。あ、でも確かに左の直線やっぱ1マスかもな。1マスなのか、1マスに見えるかも。その後じゃあ上がるってこと？うん、こう、いや、そうっすね、そこまでは多分合ってるんじゃないかなっていう感じがするんで、あとはもうなんかいろんな角度から見てもらった方がいいかも。総当たりだとやっぱちょっと時間がかかりすぎるな。確かに。まずここから見えるってことは、こっちってことだよね、メモ的には。何の影がこれを邪魔してるんだ？今右と左、右と真ん中からしか見てないんで。右と真ん中、ああ、こういうこと？そういうことか。右は見れるのか。あ、絶妙に柱が邪魔だな。そうだよね。え、でもこういう見えたの、見えた。反射してた。ブーちゃんが気になった時のやつ。反射してたかどうかまでは分かんないですね。見えるは見えるけど、どの位置かも分かんないな。右の端なのか。ここのなんか壁を上がってくるから、ここからも多分見えるはずなんですよ、角度的には。ここ？そこじゃない、そこは絶対見えないと思う。ここ？
どこの柱のこと言ってるんだ。あ、最後でも一番まで上がってんのかな。真ん中まで上がってると思ったけど、斜めに。もっとパネルのそば。ここ？今絶対見えないと言った角の柱のそば。ここ？あそこは見えると思う。だろ、ここ？この壁を上がってくるんですよ。だから、あ、うん。ここだって。もうちょっと奥じゃない？もうちょっと奥じゃない？いや、うん、逆ですね。お？見えなくないでも。いや、もう少し進むと壁を上がってくるところが見えるはずだ。そのあたり。これ待機。この下に上がってくるんですね、パネルが。この下。下がってる。え？下がってるってことは一番最後上がるってことだから、上がって下がって上がって下がって。もう一回センターから見てもらっていいですか。センター OK。 あ、これ落とさなきゃ分かんないか。さっき上がってた。ギザギザだった最後。うんうん。右側2マスぐらい上がってない。もうちょい手前、もうちょっと近くから見てもらわないと分かんないかも。ここ、あ、今ちょっと見える。上がってような気もするんだよな。やってみる。2段が上がったバージョン。そうっすね。あ、でも2段階上がらないわ。なんでそこ行って上上がって、うんうん、その下行ってそうかな。違うな。2段階上がらないのか。じゃあ最初下下って言ってる。うんうん、やってみる。うん、こうってこと。最初が違う。うん？こう？ラグがありすぎてリスナーさんのコメントがいつの時のことを言ってくれてるのかが分かってないかもしれない。これが下だ。
ルちゃん大丈夫？ここだけクリアしたら終わろルちゃん。生きてる？ギリ生きてます。あと5のパールちゃんもう今すぐやめる。でも結構いいとこまで分かってるからさ、あんまやっしゃる的には。いや、ここまでやりましょう。でも横棒があるから最初下にいますなんすか。よって言うんだもん。言うんだもん。ここが最後上がって上がってで、ね、合ってるでしょ。え？ちょっと一回やってみてもらってもいいですか。うんうん、いいよ。スタートから下下、うん、左上左上、はい、下、うん、左、左上下左上ホール天才やったぞルカ子。よかったルカ子ちゃん、ここでちょっとキリがいいから終わろうじゃん。終わろう。ちゃんと1時間半で終わろうって言ってたのに、もう1時13分ですよ。だって言ってくれないからお昼。シャルは全然なんならまだいけるぐらいだけど、ちょっとルカ子があまりにもピンチなんで終わりましょう。はい。明日ね、ランチミーティングありますからね、ルカ子さん。はい。はい。シャルさんも2時から2時ぐらいから前からやると言ってませんでした？シャルは2時だもんだって。12時と2時は全然違うよ。あ、そうなんだ。え、全然違うよ。2時間もあるんだよ。2時間変わんないけど。あ、全然でも私落ちますけど、シャルさん続きやってください。ねえ、なんでそうやってさ、今日は違うじゃん。ルーシャルコラボだよ。一人でやるって聞かれてる。リスナーさんはまだ一緒に遊びたいかもしれないけど、私が眠いからって言って終わらせるの申し訳ないじゃん。いや、もういいだろう。君たちもう4時間やってんだから。4時間じゃない、3時間か。3時間やってんだから。今日だって月曜日だし。え、うん、月曜日だし。リスナーさんは付き合ってくれると思うよ。いや、なんでルーちゃんさ、ずっとさ、その突き放すの、マイクラの時も私は落ちるのでっていつも言うじゃん。いや、それはさ、なんかほら、私のさせいでさ、リスナーさんとシャルさんの時間をさ阻害するわけにはいかないからね。コメントでもルーちゃん冷たくない、うん、って言ってるよ。そうやって一見冷たいように思うじゃん。でも本当にシャルさんとシャルさんのリスナーさんのことを考えてるの誰だと思う？私だけどね。私が冷たいように見える？本当にそう？本当にそう？みんな本当にそうかな？本当にそうかな？みんな。そうだ、眠いからちょっと人のこと言ってます。すみません。全然大丈夫です。ごめんね、逆にこの時間まで引っ張っちゃった。逆に、うん、全然めっちゃ楽しかったこのゲーム。また続きやりましょう。やりましょう。ということで、はい、概要欄にルーちゃんの、チャンネルを貼っておりますので、2人分のチャンネル登録、ツイッターのフォロー、高評価よろしくお願いします。シャルさん、始まる前にこのゲーム本当につまんなかったらどうしようってずっと言ってたもんね。そう、いや、よかったね。本当によかった。いや、本当につまらなかったらマジでもう今日で終わりにする予定だったけど。正直言って、全然次もいける。シャルは、え、どう？ルーちゃんどう？逆に。いや、めっちゃ面白かった。あ、本当に？うん、本当に面白かった。だってさ、操作ルーちゃんできないからもどかしくもない？え、全然シャルさんサクサクだったから。本当に？うん、気にならなかったっすよ。途中ちょっと寝ちゃってたのが申し訳なかっただけで。誰が？私が。寝ちゃってたの？ちょっとね。申し訳ない。あとなんかリスナーさんがさ、多分さ、あれ、うん、今ルーちゃんあくびしたって言われた時全部してた。名探偵なんだからみんな。すいません、次からはシンデレラで終わりたいと思います。はい、みんな名探偵なんだから。たまたま
今日たまたますごい早起きだったんですよ。だからちょっと、うん、あの1時にもう眠くなっちゃったけど、普段は4時ぐらいまで起きれるから大丈夫。全然説得力ない、うん、1時と4時だいぶ違うから。ちょっと8時とかに起きてたから眠いんだけど大丈夫。普段は昼過ぎに起きてるから。いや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 、ちょっとシンデレラで行きましょう。最近ね、シャルもね、なんか分かんなくなってるから、うん、加減が、うん、長くソロ配信をしすぎて、はい。ということでちょっとね、シャルもその分気をつけていきたいと思います。はい、すいません、みんな優しいわ。ありがとうございました。楽しかった。たくさんね、はい、アドバイスもありがとうございました。ありがとうございました。ということで次回も続けていきたいと思います。お願いします。それではおつぽむで終わりたいと思います。ポムなんだ。はい、え、何がいい？ポムがいい。本当に？本当にポムがいい。最近さ、ルーちゃんの発言をシャル信じられなくなってってるんだけど、どうして？ちょ、このわけを後でまだ言うわ。え、ちょっと今言ってほしいんだけど。え、ちょっと信頼度の崩壊なんだけど。何があったの？え、違う、え、なんかね、いや、え、違う、なんかこの間のポムの終わりのさ、うん、ここ行こうねって言ったとこあるじゃん、9月。うんうんうん、どっちでもいいよって言ってたから、なんか行きたくないかなって思ったりもしてた。え、行きたいよ。ほんと？行きたいけど、うん、なんかほら、あの配信でも言ってたけど、シャルさんがさ、なんか一番行きたかったところの予約がもう取れないじゃん、うん、だからなんか、なんだろう、行きたいって言った手前、うん、なんかもう引けなくなっちゃってたらあれだなみたいな。あー、なるほどね。行きたいところがもう行けないのにって私たちを誘っちゃったから行きたいって言ってたりしないかなっていう懸念がちょっとあったんだけど。なわけないだろ。うん、じゃあ全然大丈夫、行こうじゃ。はい、ということで解決しました。カップルのようななんかカップルのような感じでございましたが、今日はここまでで終わりたいと思います。お二人とも心配性なんでね。そうですね、はい、リスナーさんも心配性だしね。みんなが平和だね、うん、世界は平和です、ね、そう、世界ここはすごい平和でした。ずっと笑ってるまるちゃんが怖い。はい、ということで終わりたいと思います。それではいきますよ、せーの、おつぽむでした。